あ、じゃあ、はい。じゃあ、歩き回る窓という展覧会をやっております。で、それのトークイベントをやりたいと思います。はい。で、私が作家の戸塚信也で、はい、戸塚くんです。はい。で、こちらが作家の百瀬陽子さんです。はい、百瀬陽子です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。で、ちょっと今回トークゲストを呼ばせていただいて、じゃあちょっと来ていただいても大丈夫ですか。今撮影者となっていた。大学時代の、友人です。で、長く我々の作品を見てもらっている二人です。ですね、小林春夫さんとあと山田あゆみさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあちょっとね、カチカチになってる感じですけど、まあ楽しくやっていきたいと思います。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。まず百瀬さんの作品から紹介していきます。よろしくお願いします。お願いします。百瀬さんは今回その事実っていう言葉をベースにしたところからちょっとこう起点として、まあ、一応作品を作り始めたんですけれども、百瀬さんはこう基本的にはその事実っていうものを、例えば自分が例えばその他の人に自分が何かこう家族とか親しい人にこう思っていることとか、そういったことを自分自身がその家族に思っている感情というか、そういったものをちょっとこう疑っているっていう前提が結構ありまして、で、それを自分の信頼できないその感情を、いろんな作品のこの作り方を遠くから遠回りするように、ちょっと表現することで、自分のその無意識というか、その本当にこう思っていることっていうのを表現しようとしているっていうことで、そこからちょっとスタートして今回一応作品は作っているという話をちょっと一緒にしましたね。素晴らしい紹介をありがとうございます。そうかもしれない、確かに。そうですね、ステートメントを考える段階ではそういう話をして、なんかこうまとまったなと思って、今戸塚くんに聞いて確かにって思いながら聞いていました。で、それとはこう別にというか、作品を作るときにまたそういうステートメントで考えていた事実とか、親しい人への気持ちを疑っているみたいなこととは違うことも考え始めるっていうのは割とこう作品作りの常かなとは思うんですけど、あくまでこう起点というか、そう、はい、そうですね。で、これ、この間の12月に作って、作品でこういうタイプの初めての作品だったんですけど、ちょっとネタバレみたいになっちゃうけど、多分カメラでは映りにくいと思うので、ちょっと近くに、はい、出ますね。レリーフ状の浮き彫り状にこうボコボコした形になっていて、でここに人が2人いる形がボコボコした浮き彫りになっています。で、具体的には
私が仕事で出会ったあの子供たちなんですけど、造形教室の子供たちなんだけど、はい、でその上にこの架空の風景が書いてあって、この風景は別に何かを見て書いたとかではなくて、なんとなくこう手が動くままに書いた風景なんですけど、これを作った時はこの2人の関係が誰かみたいなのをストーリーを作って、で、あの本当は実際は友達なんだけど、この絵の中ではいろいろな、なんていうか、あの話が想像されるという前提で姉妹っていう設定にして、姉妹がちっちゃい頃、あ違う間違えた、姉妹をの設定があったりとか、いとこの設定があったりとか、あとちっちゃい頃入院してた時の同じ病室だったという設定があったりとか、なんかいろいろなこうストーリーを考えて、この二人の関係性の、架空の話みたいなものを考えました。でそれが、その文章が裏に、あ、へえ、書いてあるんですけど、へえ、ここに、あの、それは知らなかった、で誰かに聞いた話っていう書いてあって、ちょっとまた後でテロップで出すかもしれないんですけど、まあざっくりこの話を言うと、入院してた時にちっちゃい頃一度だけ遊んだ、あ、同じ病室の子と一度だけ遊んで、なんか工作をして遊んで、で暇になってお菓子をみんなで食べるみたいな、でテレビからこの外国の景色が流れてきて、子供たちは何も喋らないでただそのテレビを見てたみたいな、日記みたいな文章が書いてあって、で それを、あのその内容を知っていても知らなくてもいいんですけど、あのこの絵の中にいろいろなこうエピソードとかストーリーが、あの想像されるというか、へみたいなことを考えながら作りました。で次行ってもいい、なんか、あ、はい、あこの子たちを選んだのは なんでというか、あのただ あの見た目というか、そうそう、この人たちの中身はそんなにこの話には関係、うん、若干この二人私のお気に入りっていうのはちょっとあるけど、でもそのこのエピソードとはあんまり関係なくて、この中のエピソードは多分私のちっちゃい頃の体験がいくつか組み合わさったみたいなものだと思うんですけど、あのこの後もいくつか共通するスタイルの作品は出てくると思うんですけど、この逆だったっていうことはないんですか、この風景の方がレリーフで書いてあって、このなんていうの、少女が上に書いてあるっていうか、そのそっちの順番っていうのはどう決まってるのかっていうか、いい質問ですねありがとうございます、あ、まあ、いい質問っていうか、こう結構私的にはこの人物をどうやって、イメージの中に乗せていくかっていうのが難しいなと思うのがあって、で結構人を描こうとすると人の顔をすごい描きたくなっちゃう癖があるんだけど、人の顔を描きすぎちゃうとなんか具体的な絵になりすぎてちょっとこう余地がなくなるっていうか、本当にその人個人の固有名詞のものだけになっちゃうのがちょっと嫌だなと思ってるのと、なんかあんまりうまくいかなくて、その人の形をはっきり見せるとなんか、うん、ちょっとどうもうまくいかないなんなんかっていうのがあって、でその人の形をどうやって見せながら見せないようにするかみたいなのが割と造形的ななんか課題というかではあったんですよ。なんでとりあえず 今のところはちょっとこっちに行っていきたいんだけど、うん、はい、今のところは、光、実際の照明によってなんとなく人の形が浮かび上がってくるようなくらいの人の見え方にして、
いるっていう、うん、そういう意味でも人の気配は感じるけれども、あのはっきりは見せないっていう、まあこれもこういう横顔があって、うん、これは山田さんなんですけど、はい、でこれはまあ実際の写真、レリーフは実際の写真から形を取っていて、このイメージはまあ写真と夢の風景と、うんと想像の風景と混ぜたような、はい、あの景色を描いてっていう感じなんだけど、なんかその、うんと本当に見えている景色、景色というか本当に今見ているものが本当にそう見えているかどうかなんて誰も分かんないみたいな感じがあって、こう見えているのは自分が今までこうあの経験した記憶とか体験とかをとこう映しながらというか、こう透かされながら実際が見えているみたいなのができたらいいかなと思って。このレリーフ状になってるのは割とこう現実の縛りが強い形になってて、上から描いてるのはまあどっちかっていうと現実から離れようとするみたいな意識で描く。そうこの途中まで絵を描いてこの立体の部分をもうちょっといじりたいとかそういう場面は来ないんですか？来てて、それがどうしようかなって思って、うん、なんか割とそのだんだんこう作品が、まあ、あっちのでっかい作品とかちょっとそういう その中のレリーフもいじり始めていたりも、うん、あそうなんだ、じゃあでもどうする、順番にいく、まあ、まだじゃあ力をしますか、うんうん、あそうなので今、小林くんが言ったみたいな、うん、その絵に描かれているものはだんだん現実から離れていくののやつの一つの試みとしてはこういうのもあって、で結構こう抽象的な私にとっては形なんですけど、この波みたいな。で、あのコロナで去年か2020年の4月春に休みがあった時に、あの、まあ、普段あんまり油絵を描かないんだけど、油絵を描こうと思って、でしかも抽象画を描こうと思って、うん、でただ抽象画ってどうやって描けばいいか分かんないなみたいな、うん、でとりあえずでもキャンバスにあの線とか描いてみようみたいな、うん、で面とか描いてみようみたいな感じで、うん、あのザザザザとこう手癖で描いちゃうんじゃなくて一個塗って離れて次は一個みたいな感じでちょっとこう初動的にというか、あ書道ってあの習字の、うん、行って行ってこう決めていくみたいな感じでいく何枚か書いたことがあって、はあ、でその流れでこれももう形を最初からある程度決めて、グラデーションももうこれで決めるみたいな、一発でやめるみたいな感じで書いたんだけど、うん、こう平らな面、あこれも一応なんかこう顔があってみたいな、うんうん、ここに顔もあ人が子供が遊んでいる絵なんですけど、あの写真からレリーフにしたんだけど、その平らな面よりもそのレリーフの形をこう絵の具の方にも響かせながら、こうこの線とこれはボコボコの線で、あ、はいはい、これは平面の線で響かせたりとかして、なんか部屋でこの、でこれの場合はそのレリーフの絵の写真の中も風船で遊んでたし、で最終的に出てくるのも風船の部屋っていうタイトルにして、風船これか、そうこれ風船の、でなんか楽しいみたいな感じの抽象的なイメージなんだなみたいな感じで、あのそうなんか最終的にはこう元々のレリーフのイメージと、うん、そんなに離れない感じのイメージになったかな。丸とか風船みたいな。そうそう風船みたいな。なんかでも確かにそう言われてみると、なんか風船を吹いてる時の体感みたいなものがなんかこう、例えばこう
吹くとこの辺がちょっと痛くなるみたいな、なんていうのこう、あの圧が口の中に圧がかかる感じとかなんかちょっとこうなんていうの体温が上がってくる感じとかするかもしれない。あ、そう言われてみればそうだね。そう、ちょっと温度が上がっていく感じがその暖色みたいな、暖色系の。だからその現実で見えてた 風景に対してこう五感で感じたことをよりこう大盛りに乗せていくみたいな、うん、そうなのかも。まあなんか割とそう、私もよく知らないっていうか抽象画のことは分かりませんが、そういうところは抽象的な形にあるのかもしれないですね。五感をこう、そのまま乗っけていくみたいな。なんかその時の記憶に引きずられるようにして出てくるこういう色とか形とかで描いてるとまたちょっと考えがまとまらないんだけど、描いてるとまたこっちにもこの現実の形に戻っていくような感じとか、うん、こうやり取りが結構こう奥に行ったり手前に来たりとかする感じはありますね。なんかありますね。でもちょっとやっぱまだよくわかんないですね、抽象的な形は。でもやってみたいなみたいな、これからも続けてみたいなみたいな。さっきのこの現実っぽい風景をなんかこう、まあ、偶意的な風景を描くのとはかなり違う感じなんですか？そうけど混ぜていけたらいいなって思ってます。その偶意的な風景と抽象的な形がなんか混ざっていくかもしれない、これから。そんな、すいません。ちょっと次の作品にじゃあちょっと行ってみましょう。で、まあこのこれはちょっとまたこっちのレリーフのとは違う意識で作ってて。まあ、結構工作みたいな、子どもの工作みたいな、手いたずらみたいな感じで工作していくっていうのがまあ、好きでというか、で仕事柄そういう子どもの工作とかを見てたりとかしてることが多くて、割とこう普段のこう居間とかで工作をしたりするんですけど、その延長で階段とか作ってみようみたいなのがあって、でいっぱいこうプリントの裏紙みたいなやつをこうセロテープでつなげて階段を作って、あ、この立体自体が、そうへー、で曲げてみようみたいな、で、周りはこう折り紙をボンドで貼ってるんですけど、なんか階段とかちょっとよく頭に出てくるなと思って、最近自分の頭の中に出てくる、湧いてくるってこと、結構イメージが階段作りたいなみたいなイメージがよく出てくるなと思って、で夢にもよく階段出てくるんですけど、寝てる時の夢にも階段出てきて、こう階段を滑り降りていったりとか、こう学校のこうなってる階段、なんかこういうジグザグの階段の1階踊り場に行ってもう1階上がるみたいな、その2階目の階段の先が見えないみたいな感じの夢をよく見るんですけど、なんかそういうのをちょっとなんか形にできないかなと思って。それはこの形がそのここまで上がってきて踊り場でみたいなこと？そうですね、言われてみればそうですね。まあ、V 字に見える感じがで、そうだよね、そうだよね、そうこれは螺旋っぽい、螺旋階段っぽいけど、この周りは、なんかこうちょっとこう登ってるのに降りているみたいな感じとか、まっすぐ歩いてるのに歪んでいくみたいな、あの感じを
なんかあの夢で見たあの感じを現実に見えてみたいなみたいなのがきっかけで作ってみたやつです ね, ねこのさこうなやりたくなる気持ちとかすごいわかるな、ね、この階段がこのキャンバスの縁にこうだんだん合流していくところとかはなんかやりたくなる気持ちすごいわかる。あーみたいなこうあーみたいな落ちるみたいな違う、そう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 、そのねあの地球の縁みたいなさ、こんな感じガクンみたいな地球平面説みたいな。でその階段のなんか感じは嫌な感じではないさそうな、そうですね、なんか楽しそうな感じもしますね。本当だね。なんかねこの色味がね独特って、ね、だいぶこの折り紙っぽい 色なのかな、こういうのは、うん、そうだね、これは油絵の具の色で、そう、でも結構こっちの油絵の具を後に描いたから折り紙を先に作って、なんかこっちを後に作ったからこの油絵の具の色は折り紙の色に影響されて塗ったみたいな。これってこのこっち側の手前の立体だけでは成立しなくって、うん、このキャンバスがあって、しかもキャンバスがこう手前にこうちょっとこうかしいでるっていうか、うん、っていうのがセットになって、うん、っていうのはさっきのタイプとかだと、あの一個前のタイプの絵とかだとこう、うん、立体っていうのとその上から描く絵っていうのがこうギューってこうくっついてるっていうか、その2層になってるみたいな。だけどこれは2層じゃなくて絵は絵で立体は立体みたいな、こうちょっと分かれてる、そうですね、感じ。確かにだかそれはなんかどういう作ってる時はどういう感触の違いを味わいながら作ってるのかなみたいな。そうだね、なんかやっぱさっきも小林くん言ってたけど、最初にレリーフ作ると後でこう修正できないみたいな、うん、でこれは割と修正ができるっていう、あ、折り紙だから、そうそう、なんか形を変えたり傾き変えたりとか、途中でなんかこう壊れたりとかするからまた直したりとかっていうのは作ってる時の感触としてはあったけど、そうね、なんか結構なんか割とこう物理的な拘束が強いというか、あの落ちるとか、なんか斜めがうまくいかないとか、うん、重力に左右されるから、あのなんかそういう大変さはありましたね。あのレリーフでこう平面でやるよりも、あ、どうこれをそうどう描けるかみたいな。あ、まあちょっとざっくり言ったら立体ができて、それに対してあ絵を描いて、うん、で絵にから色が立体にもう一回戻るみたいな、うん、なんていうの、段階を踏んでるっていうことですね。いや、どうだったっけ、あ、もっと複雑、いや、いやいや、やり取りが もっと単純で、最初にもうこれはできてて第二段階でこれがあるだけみたいな、で戻ったりはしなかった。あ、戻ったりしてない。あ、うん、あ、そうなんだ。このピンク色があるからここにもピンク色をもう一回貼ってるとかじゃないんだ。うん、違った気がする。調整したのはこの角度がとか、この場所がとかだった気がするな。あ、じゃあなんていうのかな、まあ、こっちが割とこう優先で、うん、で、まあ、ちょっと言い方はいろいろ、あのちょっと雑な言い方するけど、まあ、台座的なものがあり、そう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 、台座にこう世界がこうぐーっとこう奥行きを持って広がっていくみたいな。そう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 、最初あれだ、この壁掛けじゃなくてこう平面で置こうとしてました。そういえば今思い出した。ほうほうほう。でただベタって置くだけじゃなんかなと思って、なんかこう浮かせようと思って、うん、浮かせる金具をつけた時に、あ、これ壁掛けで斜めの方が面白いんじゃないかみたいになってこうなったみたいな、うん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 、割と意図せず、うんうん、意図せず進んでいった感じあります ね、うんうん、ね。だって普通さ、キャンバスに描いてある絵とかってさ、こうキャンバス自体をさちょっとこう忘れさせるっていうかさ、そのために
こう決まった形してるのにこうやってまた浮いてきてこっちに来ようとしてるっていうか、うん、その感じはちょっと面白いなと思って、さっきも絵を描いたり、あ、レリーフを作って絵を描いて、だ3次元2次元3次元2次元ってこうその次元をこうまたぐのを やりながら、なんかこうその間を触れないかっていうかつかめないかみたいな、うん、なんていうか、しかもなんかそういうのは多分本人の中にしかそのなんか正しい位置みたいのはなくて、探すみたいなのはなんかちょっと共通点としてこの 1,2,3,4 点目でまでなんかちょっとありそうだなみたいな。確かに。だその正しさっていうのが何を意味してるのかみたいなのはなんか気になってきますね。正しさっていうかその3次元と2次元をまたぎながら何を探すのかみたいな、ね、でもしかしたらねもっと4次元とかもあるのかもしれないし、なんかでもこう最初に戸塚君言ってくれたみたいな疑うみたいなのが割とあるかも、うんうん、そのこう疑ってる、うん、なんか平面2次元に書いてこれ本当に2次元かなみたいな、でモリモリしてきて浮かんできたらこれ本当に3次元かなみたいな、ああでまた2次元に戻していやいやみたいなのをこうやって、ちょうどこう疑いと疑いのこう接地点みたいなのを探して、ここだったらまあリアルかなみたいな場所を探してるのかもしれないですね。じゃあこの上を作っている時点でもこの下も作ろうという、いや全然思ってなくて、上だけでじゃあ最初は、そうそう最初はもう形だけで、しかもこういう形になるとも思わず、なんか階段がただ長くなっていくみたいな状態だったんだけど、結構他のもいろいろ作ってるうちに折り紙面白いかもみたいなのでできてったみたいな。でその総まとめがこれって感じになってます。あ、これが総まとめなんですね。なんか最初今話しながらそれを思いました。でまあ結構この辺ざっくりこう切った跡があるんですけど、こうで家でもうちょっと D の形をしてたのをギャラリーで切ったりして形を全部こうもうちょっと丸めに変えたんだけど、D もなんかねこういう。あはいはいはい、形だったのをここを切って切って、あ丸くここも切って切ってみたいな、はい、でこれは障子紙でできてるので簡単にこう切れて、で結構ほぼギャラリーで完成させたみたいな展示感じだったんだけど、これはなんかここに人がいて、はあ、人の浮き彫りがあって、浮き彫りというか粘土であって、でそこにこう折り紙で貼ってちょっとこう隠しながら表しながらみたいな、イメージを表しながらみたいな、その抽象と具象をこう表面と土台の部分でこう混ぜてやり取りしていくみたいなことをした。これは元のこのレリーフ状になってる部分はどういう場面のどういう写真というか、これは今はもう疎遠になっているいとこと一緒に自分が写っている写真で、そのなんかこう家族の中でも親戚の中でもいとこってちっちゃい頃すごい遊んだけど大きくなると全然会わないみたいな、なんか他人なんだか家族なんだか分かんないみたいな存在だなと思って、その距離感が面白いなのでいとこを選んだ。ちっちゃな家族でもないし、共同体みたいなこう広い社会につながっていくとこでもないし、うん、真ん中らへんぐらいの。そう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 。うん、でなんか親族の中で一番他人みたいな感じだなと思って、いとこって、あ、私にとってはね。やっぱこれが本当のお父さんお母さんとかではないっていうの。うんうん、
となんか違いがやっぱりこの全体作品の全体に関わってくるんですかね。一見全然分かんないじゃないですか、うん、これがいとこなのか、うん、友達なのか、うん、家族本当の家族なのか、うん、これはね兄なんだけどね。あ、兄で、はい、ここになんか自分のちっちゃい頃がいるんだけど、なんか割とずっと家族をなんかやってて、で本当に本当の家族を浮き彫りにしたやつも作ったんだけど、なんかどうもダメ、なんかこっちの気持ちが距離取れなくて、家族を作るとなんか潰したくないとかいうのはある。うん、なんか書きすぎちゃうみたいな、作りすぎちゃってこれ似てるとか似てないとかそういうのに気になっちゃって、なんかうまく距離が、で本当は家族、本当のその家族とイメージの中で距離を取りたいって思ってるけど絶対取れないから、ちょっと私まだ早いなみたいな、まずはいとこからっていうのはあります、うん、このこれはこの上から描いてる手の形とこのベルト状の形は何なんでしょうか。これはピアノを弾いている手で連弾してて、うん、これが鍵盤みたいな、もともとは、うんうん、ああ白黒白黒みたいな、そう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 、で最初白黒白黒みたいにしてたんだけど、ちょっともう白黒すぎてつまんな、白黒っていうか明暗が分かれすぎて具体的すぎてちょっとつまんなくなってきちゃって、だんだんそれを崩していくみたいなことをして、なんか鍵盤に見えなくなっていくみたいな。これもあの物語あるんですか。これはあんまりない、うん、はい、けどなんかこうピアノを弾いている姿っていうのが、あ、これもそうなんだけど、はい、ピアノを弾いている姿が結構階段と同じようにちょっと気になって、はあ、階段でもね、なんか音階もね階段みたいな感じ、音階みたいなね、うんうん、でピアノ弾いてる時ってたった一人で弾くことが多いから、うん、すごいこう陶酔的っていうか、うん、酔えるだけで、家族を描くとかもすごい陶酔的な感じがするんだけど、今回は連弾をして二人で弾いてるから、あのピアノを弾いてるその一人で自己陶酔に陥ってるみたいなのとはちょっと違う感じにしたくて、それもなんか疑いと疑いのなんとかみたいな、落とし込めるかもしれない、うん、でなんかそのいとこっていう距離感とかも割とこう社会に開かれているかもしれないけど共同体の中みたいなのと、二人でピアノを弾くっていうのはなんか結構、うんうん、ちょっと近い関係だなと思って、うん、仮にね、まあ、彫刻と絵画っていう二つのジャンルがあってるとしたら、絵画はあのちょっと距離がないと描けないっていうかっていうメディアだとして、で彫刻はそのなんかこう直接こう触れ合って出来上がっていくみたいなことがあるとして、結構そのアプローチが違うなっていうか、こう物と人間の関係が違うなと思うんだけど、うんと、なんかそういうところからもう一回考えたら、なんかなんていうのかな、そのレリーフっていうのがなんていうの、三次元になろうとしてくるんだけど、またなんかこう なんていうのかな、そのいや、そのちょうどなんかこう間ぐらいのものがいっぱい出てくるなと思って、そのなんていうの、 どっちに遠ざけようとする、なんていうの、押そうとしたらこう押し返してくるとかみたいな、でなんか自分がこう立ち退こうとすると追いかけてくるみたいな感じのものがいっぱい出てくる感じがする、そのなんか今の話を聞、うん、ずっと聞いてくると、なんかこう、思いもよらないリアクションみたいなのがあってそれがをなんか再現してるみたいな、思いもよらないリアクションは何、なんだろうな、それはなんかいとこと疎遠だけど、なんていうの、こういとこと疎遠だけど忘れちゃうわけじゃないとか、でなんかこうね、大事な
場面っていうか、あの結婚式とか葬式とかで会うんだけど、それ以上友達として会うわけでもないとか、なんかそのなんていうの、こう中間中ぶらりんみたいなものがいっぱい出てくるような気がして、その、うん、なんか折り紙で貼るっていうのもね、結構それに近い、なんかこう折り紙でペタって貼るけど、うん、色はすごいなんか鮮やかで、なんていうんだろう、なんか貼ること自体は結構どんくさい作業っていうか、ちぎってボンドつけて貼るみたいな。うんうんうん、ちょっとそれはなんかでも今折り紙もそういう中間的なも、うん、ものかもしれないっていう、自分的にはそうかなって今思いました。絵の具とはね違うし、うん、でも色を持った、うん、なんか私ちょっとあのモロー、ギュスタフ・モローという画家がいるんですけど、はい、すごい好きで、うん、あの人の絵はあの絵の具をもりもり持って、うん、その絵の具の盛り上がりのところに光が当たって、うん、光がキラッと光るんだけど、うん、その部分とあと白い線で、うん、あの輪郭みたいな光を描いて、うん、こうイリュージョンの中での光った感じと、うん、実際絵の具が光った感じが、うん、こう一体になってる絵があったりして、それがすごい好きなんだけど、うん、なんかそういうイメージは結構あるかもしれない。まあ、これも折り紙とか新聞とかであの工作的に作ってるんですけど、あのそうですね、なんかこう 歩き回る窓だと思って歩いてる感じの、うん、まあ、台座っちゃ台座なんですけどにしようかなというところからこう作り始めて、もともとはその階段と同じあのねじ巻きの階段と同じタイミングでこれを作ってて、最初こう取り外なんか真ん中で割れてこう取り外し式になってて、真ん中っていうのなんかそうここのとこでね割れてあのパコってこう組み合わせなんか機械みたいなものを作りたくて、だけどちょっとまあ今回くっつけてみたらっていう。でこれはあの3年前くらいにあの紙粘土で立体のミニチュアシリーズみたいな、ジオラマシリーズみたいなのを作り始めた時の、はいはい、その夢の景色をジオラマで粘土で作るっていう、ちょっと同じ景色を今度は紙粘土でもうちょっとこう、うん、と要素を取り出した形、これでも要素を取り出した形なんですけど、で作ろうと思って、で人とかもねあのその当時はいたんだけどやめたりして、あの私的には抽象化していったあの形です、うん、これもこれとセットで作り始めた感じですか。いやこれは、うん、あこれも これだけでこれから作り始めて、そうでなんかやっぱこう立体物になると、あっちもそうだったけど、あっちの階段もそうだったけど、台座どうするか問題みたいなのをどうしても考えざるを得ないんだなと思って、あ、ね、まあ絵画の額縁もそうかもしれないけど、うん、その台でも台座に結局 ならなかったなっていう。すごいこれ台座というか、台座はこの黒いやつ作品ですね。そうそう、うん、でも入れ子構造というか、本当どんどん引き込まれていって、向こうこの中にもこいつがいるような感覚になるというか、そうだね、ちょっともう次元がちょっとこれは4次元かもしれない、これ4次元ちょっとなんかあ確かにこれ中にいそうだね、この中にこの世界の中にまたこいつがいて、またこいつがこの中があってみたいな、なんかあ確かにそれはそれループするような感じは、すごい面白い、不思議な感じがあり、またでもなんかさ、そういう現実が歪んで見えてくるような感じもありつつ、なんかすごい律儀にこうこの上の面だけは割と四角に近いこうなんていうの、こうグワーンってこう螺旋を描いて歪んでいくみたいなのがこう起きたかな、そういうなんていうのイリュージョンを感じようかなって思ったら、こういうなんていうのこう直角に曲がってるところとかが現れてはって一瞬現実に戻される感じとかはあって、それがなんかそのなんていうのこう
酔うんだけど酔いすぎないみたいなのもなんかこう癖っぽいっていうか、なんかそのこういう癖があるのかなみたいな、うん、そうかもしれないね、ちょっと待てみたいな、うん、確かに、うん、それを表そうとしたらね、冷静と情熱の間みたいな、こうなるけど揺れみたいのをなんか感じる気がする。そうですね、なんか繰り返すみたいな、こうぐわーって歪み始めたら四角いものが出てきて、また歪み始めてまた四角くなってみたいな、それはいいね。で別にここに角出す必要とかってないんじゃないかなとか思うけど、なんかこう、まあ、絵画っぽいのかなみたいな、こう絵画を表す四角なの、これは絵画ですよみたいな、なるほど、うん、そうと思うよ、やっぱそう見てほしいみたいな、こうなんか機械のイメージだったなりますね。機械、機械、なんかこう、そうそう、機械っていうのは中身のなんかもう部品というか、あの仕組みがこの中になんか あるかなみたいな、なんか未来を、未来の記憶、未来を記憶する機械みたいなテーマで最初作ってて、こ上を、そうそうそう、SF チックな、なんかバラバラ2つあってはめると未来が見えるみたいな、そういうストーリーを勝手に考えて、でも全然わかんない、ね、ちょっと最後は変わったけど、すごい自然派みたいな、なんか本当森の中みたいな、ね、ね、雨が降ってきてとかで、なんか森の中は、ね、雨が降ってきてみたいな、あ、すごい全体的にネイチャーを、そうね、ね、なんか獅子神とか、ピンクのところは、そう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 、ピンクのところはまあ肉なんだろうねみたいな、なんかこういろいろこう記憶を引き出してくるきっかけみたいなものは散りばめられてるんだけど、牛骨みたいな、ね、感じ、ああ こっちで見たらちょっとこう、うん、ね、穴が開いてるとちょっと骨っぽいとか、うん、アニメーションだけ見せていいですか。あのこのアートトレースギャラリーで、あの壁に絵を描いて、それをちょっとずつこうアニメーションにしていたっていうのなんですけど、まあなんか3日間かけて返して撮影して消してっていうのをして、なんかこうその3日間が2分くらいのアニメーションになったっていうのが、私的にはすごいキュンとくるポイントでした。あの終わったみたいな、一瞬で終わったみたいな、あの3日間の時間の流れが2分になったみたいな、その時間の歪みっていうか、いいなと思いましたね。またアニメーションはぜひやりたいなと思って。このこいつは誰なの、誰っていうか、こいつはね、手を伸ばしてる、あ、なんかあの、あ、砂に帰るっていう、はいはい、砂男みたいな、砂男、砂に帰るっていうあのタイトルなんだけど、その私にとってのその家族とか共同体とかって最後砂みたいにバラバラになっていくみたいなイメージがあって、あの形を取ってるけど、母親とか父親とかね、そういう兄弟とか形を取ってはいるけれども、時間が経つにつれてその存在がだんだん砂のようにこう、まあ、なっていくっていうのがちょっとリアルな感覚としてあって、じゃあまあなるほど、すごいすごいやつですね、その砂男っていうのは、ね、そう、なんかもう過去の死んだ祖先とかもみんな同じ存在になっていくみたいな、透過の砂粒になって、生きてても死んでても自分ももうなんか全部透過になっていくみたいなのが、あの結構いいなみたいな感じっていうか、あ、ちょっと 理想郷みたいなイメージはあります。あ、じゃあいいやつなのか、砂男は。そう、砂男は残酷だけどいいやつみたいな、残酷だけどいいやつ、どっちだって言われるのかな。あ、でもそうです、うん、そうとしか言いようがないと思うんですけど、残酷だけどいいやつで、最初からもうそういうストーリーが頭の中にあって、これを、いや、これなくて書いてるうちに、そうなんだ、そうそう、え、書き始めは何を考えてたの。書き始めは家族をいっぱい書こうぐらいな感じですね。ああ、それでそれで、で家族をいっぱい書いて、植物みたいに生えてきて、でこっち側が母親型の親族で、あっち側が父親型の親族だったかなみたいな、
その父親型の親族と母親型の親族が同じ空間の中でいて、最後砂男によって統一されるみたいな、うん、あ、でもなんかいいかも、話が最後にこう浮かんできたというか、最後に浮かんだにしては結構強いやつですね、うん、だいぶもうメインみたいなやつでもなんかまあっていうの、そういう意味的なものもあるし、その3日間っていう時間制限の中で、うん、最後に壁を消さなきゃ、この白く戻す、まあそうですね、戻すっていうのを考えた時にこうだんだん消していこうみたいな、うん、そういうところから、あ、これを消していく時の白くなっていくのも面白いと思って、うん、白い粒になって、だから こうこっち側を反対側を描き始めたらこっち側がどんどん消えていってみたいな、うん、でも現れては別のとこは消えてみたいな、なんかっていううちに砂男が出てきました。で砂男やってる間にその最初に話したようなストーリーが湧いてきて、そうそうそう、で作品の説明をしてくださいって言うと、さも最初にそのそうそうそうストーリーがあったかのように説明するみたいな、そうそう、でなんか何ですかって言われるとそうとしか答えられないっていうか、でも砂なんだね、うん、砂は砂で、男か男じゃないかもしれないけど、なんかちょっとこう妊娠するみたいなイメージも、こうだんだんここが砂男のここが大きくなっていくみたいなイメージもなんか浮かんでたから、女かもしれないけど、なんか頭は丸坊主だなとか、そういう結構その作品の外側にあるそういうストーリーが結構膨大にあるんですね、うんうん、そうだね、前も全部作品に共通してますけど、ね、なかなかないよね、うんあんまり。さ、この音はさ、うん、どうなってるの？音の今ちょっと聞こえにくいんだけど、あの音は円矢みたいな感じで、私がこういっぱい歌って多重録音していて、で練習曲のセルニーの100番という練習曲集があって、その49番だと何か何だもあのすごいいい感じの曲があったので、それを最初ピアノで弾いて流そうと思ったんだけど、あの歌それを歌って合わせたっていう、これはあの曲の感じと時間で合わせただけで特に意味はないんですけど、あ、まあ好きな曲ではなんかいい感じだなみたいな、賛美歌みたいな、結構なんか本当死後の世界みたいな召されるみたいな感じ、ああそうだね、確かに、砂男に飲み込まれてしまう、この展示のこのイメージのなんか根幹をこう割とこれが作ってるっていう感じしますね、はい、ね、なんかその世界の始まりと終わりみたいな話っていうか、そのだってね、遺伝的にはさ、そういう親族から自分がいろいろ受け継いでて、うん、で自分が死んだらその人たちの記憶も全部こう失われるみたいな、うん、でもなんか、うん、あ、でも結局他人の集まりっていうか、そので血がつながってなくてもすごい近い存在になるじゃないですか、なることってあるじゃん、だから親族だけどみんななんとなく集まってバラッとなっていくみたいな、うん、でもそこに説得力はあるかもみたいな感じのイメージですね、うん、はい、これまああれですね、あのレリーフシリーズで、あの絵の具がモリモリしているところもレリーフっぽくなってて、この女の子の形がこうあって、これはその階段とレリーフのイメージのこう最初に作った一番最初の作品ですね、ちょっとまあそんなに触れなくて大丈夫だけどどんどん話がこう湧き出て、ね、なんか、ね、聞きたいけど、なんかこれはさ、ま、その少女のサイズとさ、うん、階段のサイズが割と今までのやつの中では一番ぴったりハマってるっていうか、うん、あのそうだね、これもなんか、ね、この階段から風船がポンポンポンって落ちてくるみたいなイメージ、風船なんだ、風船なんかバラとかそういう感じ、ね、バラっぽいけど風船持ってて、この子、この子、この子はが風船を持っていて、これが一番幽霊っぽいね、なんかオーバーラップしてるっていうか、うん、ね、タイトルとかもね、ホテルとかだしね、うん、
なるほどね、シャンデリアがね、シャンデリアがねあるかな、ホラー、ホラー感ありますね、うん、こういう処理も割と好きみたいですね、こういうこのね、好きみたいですね、うん、こうなんかね、まあモヤモヤっとした感じのそう夢みたいなイメージもあるし、あと見てる時もこの四角の中の形って四角じゃないじゃんみたいな、もやってなってんじゃんみたいな、タトっていうのに行きたいです。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、じゃあちょっとあの戸塚の作品の方からちょっと紹介していきます。この部屋はそのそうですね、あの2019年、20年、21年ぐらいの間に、まあ、ちょっと日記というか、まあ、その日々ちょっとこう思った、まあ、脳内の何ですかね、ちょっとこう、まあ、簡単に言うとこう脳内の天使と悪魔みたいな、よくいるじゃないですか、あのアニメとかでよくなんか頭の中でこの良い自分と悪い自分が戦うみたいな、まあ、そういうのの、まあ、もう少しちょっとこう微妙なやつみたいな、あの悪くもないけどみたいな、なんかいろんなやつがいると思うんですけど、普段はその 4人とか10人とか20人とか人格というか自分の中で、まあ、それがまあその総合してこう会議をして、まあ、自分の意思が決まると思うんですけれども、うん、あのそれをいやちょっと今うんって言ったけどいや、うんではないけど、そういう話として、まあそうですね、それでまあ何かそういうのを書き出してみるみたいな感じもあるし、あとはちょっとこう、まあ、そういったものがでもメインになって、まあ、他にもちょっといろいろ加わってはいるんですけども、それをこう日々書き溜めていってる。でまあこの辺がまあ割とちょっと コロナの間とかちょっと前とか、まあ、まだそんなにこう割と楽しげな雰囲気がまだどちらかというとある方ですかね。でそんな感じであの書いて書きたいものを、まあ、ちょっと他の壁にもあるんですけど、あの、うん、展示してます。でこの1枚1枚というかこの壁1枚分は同じ時間帯というか時期のものっていうことですか。結局結構バラバラに実はなってしまってるんですけども、ただ割とちょっと前、割とこう初期というかその19年20年21年の間では割と最初の方に書いたのが多いですね。うん、そうですね。でまあこれは全部紹介するとちょっと多分ねすごくなんか長くなってしまいそうなので、うんうん、まあ簡単にこの辺がなんかファッションのなんかインスタの記事とか、うん、なんかそういうのをなんかこう引っかき回すみたいな、なんか そこがそうなんていうか土台として、でなんかそれにその先ほどの自分のなんか感情であったりとか、まあ、いろんなその自分の中のいろんな意思とかっていうのをこう無理やりこう入れ込んで、うん、まあ、ちょっと DJ とかでもね、その元の曲をちょっとだんだんこう歪ませていくみたいなのあると思うんですけども、うん、なんかあんな感じでこう壊していくみたいな、うん、そのおしゃれなんかファッションがおしゃれだなって思ったのがあったとしても、それがこの何かのもう その時点でかなりいいバランスになってると思うんですけど、ファッションって、うん、それをまあなんかあえて壊していくみたいな、そういう感じの作ってて、でそうですね、で他は結構こうなんていうか、そういう先ほどのその自分の中のいろんな感情である意思とか複数ある意思をこう同時にこう書いてるみたいな、まあ、そんな感じですね、はい、それはさ、自分の中に何かがこう感情的な事件があって、それをなんていうのインスタの中にネタを探し、なんていうのかな、その見た目を探して、はい、組み合わせて書いてる。そうですね。なんか何かがその現実の世界で何かが起きていて、はい、それをなんていうのこう形にしちゃうっていうか、うん、なんていうのかな。そうですね。まあその全て結局まあその整理しきれてるっていうわけではなかったりするんですけど、ただまあそうですね、割とでも そんな感じですね、うん、だってさ、普通ファッションの写真を見てさ、ファッションの絵を描きたい時って私にとっては多分その
かっこよくってさ、なんていうの、私のものにするために書くと思うんだけど、なんていうの、コレクションするみたいな感じで書くと思うんだけど、そうではなさそうだから、そのどっちかっていうとただのこう道具っていうか、そのファッションの、うん、なんていうの、絵を描くっていうことが、そうですね、なんかその芸人とかで言ったらその ネタですよね、そのなんかそのネタを、その自分っていうなんかそのキャラ、芸人のそのキャラクターっていうのがあって、あとネタっていうのがあって、例えば不動産とかのネタで芸人がやるとしたら、その同じ不動産のネタをそのどの芸人がやるかでどんどん変わってくると思うんですけれども、まあそれがネタがそのファッションにこれなっているっていうか、で芸人が私としたら、その私がファッションっていうそのあれにすると、まあこうなんか どのようにその表現するかっていうことで、まあそのそういうふうに歪むというか、まあなんか それに近い感じ。割とじゃあこのファッション系のやつはファッションをやりたいと思って書き始めた感じなんですか。そのなんか戸塚君の中にいる天使と悪魔とか、 この人がこういう感情の人でとか、こういう感情を持っている側面でとかじゃなくて、この作品のファッションを、そうですね、だからまあファッションとか、だからまあ多分ちょっと自分でも半分こう分かってないところがあるんですけど、そうですね、ただまあそのファッションのところは多分こう いいと、なんかいいなって思った部分があると思うんですけども、そこに多分この中のこの着てるこいつらが多分その感情の象徴みたいな、あ、中っていうのは顔ってこと、こう、そうですね、顔とか、まあ、顔以外の部分も、まあ、結構それに顔を変えることによってその場所が変わって、なんかいろんな場所がそれにこうして変えられていくみたいな、だからまずちょっとそのわざと なるべくこう変える壊してみるっていうことをまずして、例えばなんかこう顔とか、まあとりあえず変な顔描いちゃったとっていうことをすると、うん、でファッションはこれにしようっていうふうになったとすると、うん、なんかそれにこうしてここの色も変えなきゃいけないとか、うん、なんか最初に部分を決めて、そこを決めたことにこうしてこの辺の場所をこう順番に変えていくみたいな、うん、じゃあ結構描きながら、そう描きながら、そうですね、割と部分から描いていく感じ、部分から描いていって、でまあその部分から描いていったところと、そこにここにこう解釈したっていうことは、まあここの部分はこうなるだろうみたいな、まあそういうふうにこうなんか芋づる式にこう連想していく、連想していって、あの最終的にできるというか、後ろの背景とかもまあ最初別に入れるつもりはなかったんだけれども、だんだんこうこれを描いたってことはこれを描かなきゃいけないみたいな感じで、あの入れていくっていう感じですね。結構なんか具体的にこうファッションの服の色とか建物とかに見えるけど、うん、実は具体的なものではないかもしれないっていうふうに聞こえます、ね、そうですね。あとなんかそのファッションを描くっていうことがなんかそのなんですかね、その今の自分の解釈というかでは、うん、なんだろう、あの形、その人体を補強するそのもの、なんかその人体をこう、まあね、あの蝶々とかで言えばなんか目の目ん玉みたいなのつけたりとかして、こう擬態みたいなのあるじゃないですか、まあいうふうにちょっとこうスタイル、なんかそのいいオスとかいいメスとか分かんないけど、なんかそういう言葉結構きついことだけど、なんかそういうなんていうのを動物として生物として、なんかそういうふうにこう見せるみたいなのってあるみたいじゃないですか、まあそういう一つの形で人体に対してそれをこうやる、いろんな方法を使ってその行う、なんかまあだましているというか、まあそういうその表現だと思うんですよね。ただ その表現の中でその人体 その形をよりこうなんか思うように見せるみたいな、まあ、そういうなんかもので、なんかそれに興味が、なんかその形、そのやり方に興味があって、でまあそれとそれはなんか言ってみれば絵で言えば表現主義みたいなこととも近いというか、なんだろうな、その普通の写真の絵からなんかもうちょっとこうよく見せたいみたいな、何らかの方法でちょっとこうもっとこう見せたいっていう方向があって、それに合わせてこう形を歪ませたりとかしていくわけじゃないですか、まあ、そういうところをなんか
まあ、勉強しているみたいな感じもあるんですよね。なんかそのこういう表現方法があるのかみたいな、なんかそのファッションっていうものはなんかそういう表現方法なんだなということで、まあ、それを学びながら壊しながらやっているみたいな感じもありますね。あ、じゃあのなんかインスタグラムとかを見て、はい、ちょっとこう書いてる時に勉強してるっていうのは ノート取ってるみたいな。あ、そうです、ノート取ってる気持ちもすごいありますね。でノート取りながら、あ、こういう体型の特徴があるからこう補強してるんだみたいなのを感じたり感じなかったりして。そうですね。ただなんかその反抗心みたいなのもすごくあるので、そのなんだろう、そういう表現に対してなんか そういうのも含めて出てるかもしれないですね。だからまあ結果的にちょっとそうやって歪めることによって、せっかくちゃんとバランスが取れてるものがこうおしゃれじゃなくなっているっていうことも往々にしてあると思うんですけど、でもおしゃれになってるよね。おしゃれだよね。これなんか かっこいいこのあの仏像の、そうそう、なんかあ、仏像ね、来風神のあれ、あ、本当だ。そうね、まあ、きっとガンダムとかね、なんかああいう、あとある仏像とか、なんかああいうのをみんな多分そのあるなんかその人体をきれいに見せるプロポーションの、そのちょっとこの、異常なやり方というか、その日常にあったらちょっとありえないような、あのやり方だけど、多分みんなそういう部分はちょっと多かれ少なかれあるというか、うん、でもなんかすごい多分元のインスタの写真より多分絶対かっこいいと思います。そう、ね、ありがたいですけどね。余計多分トッティのな、トツカ君の中で補強して、うんうんうん、そうですね、まあ、ちょっとこれはよくしていると思います、うん、ね、ちょっとやり始めて、まあ、実験が結構あるので、あのそれ、まあ、でもうまくいってもいかなくても、まあ、ある程度やって、まあ、ちょっと様子を見ようかなっていう感じですね。あの、じゃあ1個だけ聞いてもいい、はい、ごめんなさい、これ私買ったんですけど、この絵、ありがとうございます。これ、あ、これって盆地ではない、なんかこの模様がすごいずっと見たいなと思って買ったんだけど、それはでも特に意味はないんですけど、あのあれですね、漫画で言えばサザンアイズの影響ですね。あ、なんかあるかも、知らない、知らない、なんかこういうの、サザンアイズもその高田雄三っていう、ここに入ってます、そう、中国だったっけ、インドとかその辺が舞台の漫画なんですけど、あのそれにやたら出てきて、まあ、もうこの色面の形としてかっこいいなみたいな感じで、多分全然あの意味はない、なんか こういうなんか感じの筆跡が多いんですよ、なんか、あ、そうなんだ、実際は多分全部意味が、あのサザンアイズであると思うんですけど、文字を表す形、そう、文字を表してるみたいな感じですね。でも、なるほどね、これがでも私にとってはなんかちょっとこう呪いというか、なんかあのキョンシーのお札の、あ、そうそう、そういう ね、お札書けなくてちっちゃい頃こういう感じで書いたみたいな思い出がある。そう、でも本当にただ別になんか意味はないけど、何かこの呪いというか、なんかそのそういう形が入りたいって思って、まあ入れているっていう感じですね。はい、なるほどね。すいません、このさ、壁がこういうふうに吊るされてるっていうのはどこから どういう意味で。それはあのモンさんの方とあの一緒に相談しまして、あのなんかちょっとこう軽やかなというか、なんかその歩き回る窓、歩き回る窓っていうのもその後でできてきた言葉なんですけど、まあ、なんとなくその会場のイメージとして、その壁があるんだけど、なんかちょっとこう隙間がいっぱいあって、こう割とこう、まあ、割とこうなんかラフな感じの、できるだけその展示というかラフ、なんかその割とこうそんなにこうガチガチしてないみたいな感じの展示にしたいみたいな漠然としたイメージがもともとちょっとあって、それでまあちょっとここに壁の隙間とか、まあ、そういうこういうところに通ると上に隙間が、下に隙間が、上にとか、そういうのがあるとちょっとこういろいろこう風が通るようなというか、うん、あとなんかあの結構このギャラリーの空間が広い、ただ広いみたいなところが良さなんだけど、あのちょっと視界が遮られるみたいな
のがいいかなと思って、うん、視界を遮られながらこういないいない場じゃないけどが遮られたり見えたりみたいな空間構成があると、ね、結構このトッティ、あ、戸塚くんのなんていうかキョロキョロしちゃう感じの絵に合うかなと思って、キョロキョロしちゃう感じよくわかります。あ、合ってます。すごくふわふ、なんかふわふわしてなんか ね、うん、ちょっとでこちらの方は、まあ、その先ほどね基本的には同じ感じで描いていったんだけど、まあ、こっちはもうちょっとさらに前かな、なんか割とこう自分の身の回りのことでいっぱいいっぱいになる前に描いてたので、あ、そうなん、結構でもなんかなんかこの辺は余裕があったから、あ、そうなんだ、なんか逆にその社会的な、なんていうんですかね、その外側のその政治的なこととかそういったことにも興味が持てるようなその状態だったので、まあ、なんかこの辺とか、 なんか国際情勢みたいなのをテーマに書いたりしてるんですけど、なんか911がありますよね。これは911の、ね、本当は作品をね、あのもうちょっと大きいのを作ろうと思ってたんだけど、もう結局なんか立ち消えてしまったのでプランとして、あ、まあ、そのかけらを飾ってます。でこっちの方はなんかそのアメリカと北朝鮮と日本みたいな、なんかこれがアメリカ でこれが北朝鮮でこれはミサイルをこう持ってる、持ってて、で日本が雑巾吹いてるみたいな感じ、これが日本なんですけど、まあ、そんな感じでかなりはっきりした場面を描いてる。そうなんですよね。この時はまあなんかそれぞれあんまりわからないよう、わからないようにというか結構ふわふわってした、なんか自分の理解もそれぐらいしかないので、あのそういう感じで書くっていう感じで、じゃあ現実を書いてるっていうこと、まあ、その現実で、まあ、その得た情報を書いてるみたいな、うん、それは全部そうってこと、全部この割合薄い紙に書いてるドローイングは全部そう、そう、なんか、まあ、自分が、まあ、その嘘であろうと本当であっても、まあ、得た情報を、うん、がその自分の中に入ってきた情報なので、まあ、それをまあ羅列していくというか、うん、書いていって、その書いた位置関係みたいなものとかで、うん、なんかその作っていく関係を作っていくみたいな感じですね、うん、それでなんか、まあ、ある程度なんか落ち着いたら次に行けるみたいな感じ。これ、はい、まあ、どれっていうんでもないけどさ、このじゃあこの一枚って言った時にこれはどういう姿勢で部屋のどこで書いてるんですか？あ、私が？そう、座っている姿勢で自分の机ってこと、自分の部屋の机で、そうですね。で、まあ、3、4日ぐらい、1週間ぐらいかかってるかもしれないですね。なんかもう今日はここだけみたいな書いて、はあ、で、まあ、もう今日はこれで書く気がなくなったみたいな感じで、はあ、でその次の日とか次の日とかこう見ると、なんかああこんなの書いたなみたいな感じで、これはまあ何だったんだろうなみたいな感じで、まあ、ちょっとこう何かもしれないみたいな感じでちょっとこう自分の中でイメージを膨らませて、まあ、それならばまあ次こう書いてみたらどうだろうみたいなを、明日とか明後日とか日にちが経ってやっと思いつくみたいな感じで、それはでそんな感じで、まあ、結構かかってるかもしれないね、これね、2週間ぐらいかかってる。これは何なんですか？これも確かなんかアメリカと日本だったかな、まあ、でもこれはでもそれがどんどんもう消えてきてるっていうか、もうどんどんぐちゃぐちゃ、なんかもっと適当なイメージにどんどんなったって、これが多分アメリカでこっちが日本みたいな感じだと思うんですけど、これがなんか日の丸がこうちょっとここに、はいはいはい、あのなんか卵みたいになってるけど、この卵の黄身みたいな、卵の黄身みたいな、そう言われたらそう見えてくる。これもでもなんとなくここにこれ入れたいなって思って、あの入れた後に、あ、これ日本でいいんじゃないかみたいな感じであって、あ、その後これがまあアメリカかもなみたいな感じだったりとか、まあ、そんな感じでちょっとだけちょっとそういうイメージがついたけど、まあ、社会的意味とか関係とかこれほぼない。やっぱでもアメリカ強そうですね、全体的にみんな的にね、強そう、結構悪いというか、トランプ大統領の時でトランプ大統領の顔がちょっとこの面影として出るっていうのはあるかもしれない。これもの下の線がいつも気になるなと思って、うん、鼻の下の、うん、人中ここがへこんでるところ、そう これも鼻の下に線が、やたらアメリカ人のあれですか、アメリカ人のテリーマンの星みたいな、ね、テリーマンっぽい、
そんな感じです、はい、なんかちょっとだいぶえそのさ書いてるときは音楽は書く音楽は音楽とかさなんかいやどういう風に描いてるのかなと思ってこの絵自体を見るとかなり浮世離れした絵なんだけどちょっとどうね現実にそれが生み出される瞬間っていうのがさちょっと気になっちゃうあそうですね、うん、まあでもまあ帰ってきてちょっと仕事終わって帰ってきてなんか書くものとかをまず文字でちょっと最近は書いたりしますかねなんかあそうアメリカとかアメリカとかもあるし、なんかそのちょっと気になる形とか、なんかそのイメージが思い浮かばないので、なんかまず文字って一番そのイメージをすぐパッて出せるじゃないですか、その絵よりも、なんかその具体的な形を出してくるのと、そのなんていうか手として大変じゃないっていうか、例えばリンゴ書くのとリンゴって文字で書くのと文字で書いた方がまあどちらかというと楽みたいなぐらいで。なんかリンゴっぽいもの描きたいのかなと思ってリンゴって書いてみて、うんうん、でなんかまあでなんかリンゴと、まあ、あとなんかみたいな感じ でそれを実際、まあ、絵で描いてみるっていう感じですかねこれはでもどう文字で表すアメリカは分かったんですけど日本とこれ以外がちょっとどう文字この辺はなんかまあなんとなくそうですね文字もなくて適当にこう描きたい形を描いて、はいはい言ってる多分まあその辺はもともとそのなんか、ね、この辺とかだとなんかヤマトとかもともと好きなので松本零士の宇宙戦艦ヤマトとか、これがなんか これがそうこういう形とかがあるんですか形そうですね形のもともと癖みたいなのがやっぱりあって宇宙戦艦ヤマトとかあの松本零士のあのメカのデザインとかっていうのを、はいはい、まあね、若い頃にこう書いたりとか、ね、なんていうか自分で自分なりに真似したりしてる手癖とかが出てきたりとかしてでそういうのをまあ取っかかりになって出ちゃうっていうのも結構ありますね、うん、うーんこういうザザザザみたいな、はい、筆タッチが結構全然違う感じがするんだけどこういうやつとかあこれってどういうてなんかテンションの違いみたいなのもあるんですかねこれはそうですね、まあ、なんかその割と最近になってだんだんこうなんかその線の表情の違いとかを作るのがすごくなんかいいのはいいというかその絵に対してすごく有効あなんか効果がすごい絶大というかなんか線でただ同じ線の太さでずっと引くよりも、うんうん、なんか効果が絶大なのでなんかその辺でちょっとこうなんかこういうそういうの形で今まで前は全部表現してたりする時もあったんですけど、うん、それだとちょっとこうマンネリ化してしまうっていうのがあったりして、うんまあ、その代わりに太さを変えてみるとか、うんまあ、そういうなんていうか発想が浮かんで、まあ、この辺はまああとちょっと和紙が余ってたみたいな書道っぽい水墨画っぽい余っててなんかああ余ってるなみたいな、うん、え割り箸ペンみたいな筆なんかなんだっけななんかそのもらったんですよなんかその前昔水彩教室のなんかおばちゃんというかその女性の方というか、うん、になんか10、20本ぐらいなんかバッてもらってなんかずっと使ってなかったんですけどなんかそれをこうかすれさせてなんかバーって使ってみたらまあこんな感じになって、うん、あちょっと意外といいなみたいなえそれは筆なんですかそうですねあの書道用の筆 であとはなんかそのちょっと半分乾いて固まっちゃってる筆みたいなやつとか、わかります。あとなんか竹の先みたいなのがなんかこうね、ちょっとこう細く切れてるような、はいはいはい、それの先になんか墨をつけてウィってやるとこうなるみたいな。へえ、結構なんか今までとスタイルが違うなと思ってこの2つの。そうです。なんかこれ以降あんまりこれまた書いてないんだけど、うん、まあちょっとまたね、やれたらやってみたいなっていう感じですね。へえ。はい。じゃあちょっと次に、はい、いや聞きたいことがねいっぱいありそうで、うん、渋滞しちゃうよ結構ね。選びながら ね。でそうですねここがこのまあ2枚はちょっと一気にちょっと、ね、はい、紹介します。これはまあその割とその、まあ、コロナとかリモートワークとかもちょっと入ってきた時ぐらいに書いたもので割とその散歩をすることがすごいこう大事というか
まあ、自分にとってすごい大事だって思っていた時期、毎日散歩をしていたんだけども、まあ、その時にこうあった近所の散歩にの中であった建物、まあ、そのよくその散歩すると建物がまあ左右にこういろんな建物が見えてくると思うんだけれども、それをちょっと好きな建物の形をピックアップして描いてるっていうものですね。あ、好きな建物の形。そう、なんかこう、こういう形とかいいなみたいな。あ、そこね、私もそれすごい気になった、うん、あのそういう形の家を散歩してると改めて見るみたいな、うん、すごい、私もすごい見るっていうのは分かります、ね、この形いいなって思いながら、ね、ちょっとこう見るっていう、いい庭だなみたいな。こっちもなんかこの辺がちょっとこう出っ張ってるなんか建物があって、うんうんうん、ここが何ですかね、なんかここがこう なんですかね、こういう風に出っ張ってる家があるんですよね。どういう、なんか半分ドーム状、半ドーム状みたいな感じになってて、白いところが出っ張ってるってこと。そう、なんか実際、うん、なんかここがガラスみたいになってたりして、なんかこう実際はもうちょっとその角度の数が多いというか、六角形みたいな、なんかその半分こうせり出してみたいな感じのなんかちょっと言葉は説明難しいんですけど、そういう建物をすごい省略して描いてるみたいな感じ。上から見た感じの建物、下からかな、下から見てなんかちょっと遠近感がめちゃくちゃになってて、ここからここは下だけど、まあ、ここが一応水平線になってるぐらいで、ここは下から上から見た時の角度の感じで、ここはまあ下を見てるぐらいな、この辺は感じですね。結構たっぷり油絵の具。そうですね、もう結構なんだろう、なんかこの割と もともとこういう感じで描くのが好きだったというか、まあ、絵の具をどっぷり使うみたいな。あ、そうなんだ。うん、それをまあちょっと改めてやってみて、あとはこれ夜に散歩してること多い時だったんで、まあ時間の感覚はでも割とその夜と朝を両方描きたいみたいな、なんかその長い時間のスパンを描きたいっていう気持ちが大体多いので、なんか太陽が、まあ垂れた太陽みたいな感じなんですけど、あれは何だろう、このシルバー。それはなんかよくあるなんか建物とかにの上についているなんかちょっとせり出した彫像みたいな、うん、ちょっとなんとか彫みたいな、なんとか風の建物にある、ね、そうですね、それを全然わかんない、なんかモニュメントじゃないかな、そうそうそう、こういうところによくなんかちっちゃくちょっとついてるやつ、ついてる、ああいうのすごい見ちゃう、あの、わかる、なんか足りないと思ってつけてみました。さなぎっぽいです。あ、でも人の形ですかね、あのボーリングのなんかあのね、ピンみたいな形をしてる、うん、これって下にあの最初にこの黒とグレーの色目がこうボテッとあって、うん、その上のそのパステルカラーの建物の色は結構一発で輪郭決めてるみたいな、なんかもともとその下書きがあって、うん、あ、そうなんだ、あのすっごいラフな、なんかクロッキー帳みたいのに下書きを書いて、それを基本的にはなぞってる感じで、あ、そうなんだ。で、だから塗ってる時は形のことは考えてなくて、まあ、なぞってるっていう感じですね。へ、あとはなんかその一個一個絵の具を塗っちゃうとその線が毎回消えちゃうので、あのその後にクレヨンであの線をもう一回その引いて、でそのクレヨンの上から描いてるみたいな感じですね。あ、そう、ほとんどクレヨンはもう見えない、まあ、そうですね。あとはなんかクレヨンというかオイルパステルはあの乾いた後にそのテレピンでやれば落ちるので、あ、そうそうそう、それで落としたりとか、まあ、残っちゃってるとかはまあしょうがないみたいな、ちょっと残ってる部分もありますね。この絵の中にもある、この絵の中にもなんかこの辺にちょっとなんか茶色、なんか茶、なんかこの黄茶色みたいな、なんか線が残ってて、すいません、これです、ね、ごめん、まだちょっとカメラがあるんですか。ありがとうございます。そうですね、この辺は同じようにまあドローイングで、あのここがちょっとそのなんかシリーズみたいにして描いてみたみたいな、なんかあのこれ、このなんか塔みたいなのが絵の中にあるっていうシリーズで、
で、まあ、まずこれを書いて、あのなんかそうですね、建物をなんか書くってことがなんか癒しというか、なんかこの辺とかもまあ建物を書いてるんだけれども、まあ、それでちょっと これは建物をとりあえずここ書いて、でそれだけだとなんか物足りなかったので、 この辺の後からこっちを書いてるみたいな感じ で、 でなんかその後建物の状況とかを書くのに、まあ、なんかこれ建物の中のイメージみたいなのを書くのも面白いなって思って、まあ、書いてみて。建物の中なんだ。あ、じゃあ同じ建物、まあ、一応そのもう変わっちゃってるけども同じ建物っていうような地続きになってるみたいなイメージで、でこれはなんかまたなんか変な女性みたいな人がいて、なんかオーラって確かタイトルつけたと思うんだけど、まあ、それを書いて、でなんかその間のイメージみたいなのをまた書いた方がちょっと面白いのかもしれないなって思って これを書いたんだよね、うん、なんかそのあまりにもまたこれとこれの間がなさすぎるっていうか、あ、まあこれは間になってるのか分かんないけどなんかだから これとこれの中間がこれみたいな、そうなんですか、これとこれの中間がまあこれっていう感じで書いたけど、なんか出てきてる、そうですね、この女の同じこの人は、あ、そうですね、それが出てきてるみたいな感じだけど、中間なんですね、うん、そんな感じで書いてましたね、うん、なんかすごい人がいっぱい ね、なんかその寄せてるっていうか、なんかこうアリみたいに寄ってきてるみたいな、寄ってきてる、寄ってきている、登っているのかと思った、登って寄ってきてるって感じですかね、その地面から登って寄ってきてるみたいな、でもなんか多分嫌なんでしょうね、この女の人は嫌なのか、なんかもうそうですね、ちょっとそこは抜け出したいみたいな、うん、なんか多分この人でも怒ってると思う、多分怒ってる分かんないけど、なんとなくそういうイメージですね、でそれに寄ってきてるのかもしれないけど、この人は多分怒ってるっていうなんかイメージだった気がしますね、昔前書いた時は、うん、なんか結構その感情的な話が出たけど、最初のファッションの時に自分の中にいる何人かみたいな、こういうファッションじゃない絵にも自分が投影されてたりとか、あ、そうですね、自分のだから自分の中のいくつかの感情というか、その自分の中に怒りっていうものもあるし、悲しみとかもあるけれども、まあ、その中の一要素みたいな、どっちも多分なんか私の中の、まあ、感情の要素だろうと思うんだけども、この周りの周りのも、まあ、そういう人がいる、咲くかと思ったら人だ、これはもともとは森のイメージだけど、なんか人みたいにもなっちゃった、人だから結構なんか怖いな、なんか世間とのこれはでも前はそのドラゴンクエスト5っていうね、あのスーファミのゲームがあるんですけど、はい、うん、それの森の表現がこういう感じなんですよ、なんか森なのに全部等間隔で、なんか気持ちがいいというか悪いというか、なんかこういうシーンがそうドラゴンクエスト5にもあるんですよね、なんか塔とか出てきますね、なんか塔で、うんうん、なんかこういうなんか背景のシーンがあるんですよ、うん、それがちょっと入ってますね、はい、そんな感じで、じゃあちょっとありがとうございます、ちょっと他にも見たいものがいっぱいあるけれど、とりあえず最後まで行って気になるのをまた、そうですね、割とシリアス系の壁、あ、なんかちょっとこう怖そうな雰囲気が、怖いですね、多いですよね、うん、なんかこの辺とかが結構やっぱりこうコロナの時っていう感じのイメージ、これはでも怖い、これはなんかこれがこうなんか海藻人っていう名前にしたんですけど、海藻人、海藻人、あの海藻の人っていう、海の、そうですね、海の方、はい、まあ、なんかアクアマンみたいな、なんかね、そういうなんか急にポップに、そういうタイトルに後からつけてるっていう感じなんですけど、なんか、まあ、これはまあ自画像みたいな多分ことなんだろうけど、そのこれがまあマスクみたいな、
もう割とそう言われると分かりやすい感じかもしれないけど、なんかイソギンチャクみたいのがこう顔に張り付いてるみたい なんか呼吸がまあ結構 しづらいっていうか、その辺こう慣れてない時に書いたやつで、でまあその結構呼吸がしづらい時結構多くて、なんか海の中にいるみたいなちょっと呼吸がしづらさみたいなところとまあつながっているというか、なんかそういう感じでもなんか生きている人間というか、まあそういう感じで書いてて、でそうですね、じゃあそうで、あとはこれってなんか今までの中で一番色をいっぱい使ってペン、そうですね、この辺はなんかマーカー、なんかマーカーとかを使ってて、結構そのこの時のコンディションではすごくこのマーカーでやるっていうのがこうやりやすいというか、結構なんかそうですね、なんかコピックっぽい感じ、コピックとか、そうコピックとか、なんか本当にこう市販の水性マーカーみたいなやつ、なんか楽しかった、なんかこういうの多分もうあんまりできないこの時はなんか できてたというか、あなんかできないなっていう感じもあるんですね、なんか普段こういうことはあんまりやらなくて、なんかうまくいかないことが多かったんですよね、こういうやり方で書く、なんかこういうなんかいっぱい線をこう引いて、こうなんかちょっとスカスカな感じになおかつするみたいな、ああなるほど、なんかこれはできた感じがして気に入っていますね、それのなんかまあちょっとそれでこれをまあ作品にもうちょっとしたいって思ってこっちのものをね書いたんだけど、まあこっちの方は結構だんだんこう書きながらだんだん時が経って、その割とこういい気持ちになっているというか、なんか明るい植物が、うん、まあ、それでもちょっと怖いだろうけど目がいってる、目がないっていう、でも目のところのグラデーションすごい綺麗ですねありがとうございますなんか丁寧な、うん、そうなんかちょっと目を入れようかと迷ったんですけど、ちょっとなんか入れられなくて、なんかレンコンみたいな、ね、そうですね、うん、ハスのなんかレンコンみたいな感じです、すごいなんか生きているみたいな、育ったみたいな感じですね、このちょっと割とこう、あとはその後ろのなんか模様みたいのが、あっちのはこう海の中っていう感じだったんですけど、こっちはもうちょっとこう木陰というか、あ、そっかそっか、そういうイメージになんか変わっていて、ね、全然息苦しさは感じない、こっちは、そうマスクはまあつけてるんだけど、まあ前よりもちょっといいかなというか、ね、こういうあの外側のこういう模様っていうか、このパターンってどういうとこから出てくるんですか、この形。それはそうですね、なんとなくってあれなんだけど、あ、そう、何かドラクエでとかそういうんじゃなくて、レンガとかではなくて、そうですね、自分の中から出てきた形、なんかそのなんだろうな、なんかこういうそのまあでもこれはでも本当その木陰っていうその木のなんかね、木と葉っぱとかの間から出てくる光というか、まあ、そういうのをまあちょっとその自分にこう入ってくる情報みたいな感じでなんか簡略化するというか、そうしてこう、あとはなんかこの透明になってるこれが好きというか、うん、綺麗ですね、これがそう結構好きで、なんかこう透明メディウムみたいなで、あ、そうそうそう、本当ナイフでこうちょっとグイグイみたいな、そうですね、マスキングをして、あ、マスキングしてあるんだ、これでこうスキージでこうさーっとやるみたいな感じなんですけど、紫のところ、あのなんか結構難しくて綺麗にはできてないんですけど、ね、ちょっとでも版画っぽい感じが、うんうん、多分マスキングしてるからかな、そう、マスキングしていて、
紫の部分がマスキングしていて他はそんなに してないかな。あと黄色の上とかこの辺も やってるけど、ドローイングでもね、このなんかマスキングしてるっぽいシルバーとか、あのマスキングしてるっぽいピンクの、あのあそうこれそれこういうのも同じマスキングしてた。そうちょっとねこうジェルメのさテレテレレ感がちょっとあったりとかして、遠くで見てると水彩の表情みたいに見えるけど、近づくとこう光沢があるっていうかね、そうですね、ジェル感があって、あこの服のピンクのところ、そうですね、そこはこれも同じ、そう同じ感じでマスキングテープ、うん、あのマスキング、そうテープもあるし、あとなんかマスキングインクも使ったりとか、こっちはマスキングテープかな。マスキングインクっていうのがあるんだ。そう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 、あのマスキングインクは、ま、ゾルとかね、そうなんですよね、いろんな名前で出てたり、ちょっとその強さが違くて、そのものによって使えたり使えなかったりみたいな感じなんですけど、うん、使ったことある、ね、そうなんですよね。じゃあこのさ、でもちょっとこう異質な、なんだ、絵の具の中でもさ、別にこれ薄く溶いた紫でも描けるのに、こうジェルメディウムとかそういう質感の違う絵の具が邪魔するように入ってくるっていうのはどういう意図なのかな。そうですね、なんかそのスキージでやったところの感じっていうのが好きというか好きというか、なんかそのムラが、ムラの感じが筆跡が一切出ないので、まあちょっと実際にはなんか別の跡が出てるんですけど、なんかその、なんかその筆によってこう出てくるなんかその波打ちみたいなもの、あれの波打ちが細かくなっていっちゃったりとか、まあそれがまあその減らせるものもあるんだけど、なんかちょっとその辺があの気になるというか、あと厚みがこうなんていうか極端にこう出る感じとかもまあいいなっていう感じですね、うんうん。この目のあたりとかはさ、結構この筆で描いたっていう絵の具のたまりみたいなものがこうしましま状にこう残るじゃないですか、こう、こういう輪のような形、あこういう、そうですね、まあ、モデリングとも違うんだけど、ちょっとそういう、こういう形だと認識し、こういう形っていうことで描いてるんだみたいな線に見えるんだけど、まあ、それとこのこういう平らにしようとする感じっていうのは、うん、そうですね、なんていうのかな、もともとはそのタッチの部分が全部だったんですけど、なんかそれだとちょっとあの差があまりにもなさすぎて、差がない、そういうところで、まあ、これを使うことによってその耐えられるようになるというか、そのなんていうか、こういう質感でやるとその同じやり方をしてもその持つというか、持つね、持つって言い方するとね、行ったり来たりしちゃうんだけど、このさ首っていうかさ、はい、鎖骨ぐらいまでしか描かないっていうのはどういう、そうですね、鎖骨までしか描かないのは特にすごいイメージはないんですけど、そのやっぱりここまでの感覚を描いているっていう感じですかね。あ、じゃあ首から下は感覚としてはちょっと ないというか、ないというか、まあ、そこまで今回はその拡大してる部分がここで、拡大してないところは描かないっていう、そなんか息苦しさみたいなのをこう把握できる感覚の範囲みたいな。そうですね、それ以上のものは描くとちょっとなんていうか、あんまり書きたくもないっていうとちょっとあれだけど、書くとなんか余計な体力を使うというか、なんかもう余計な体力って嘘になっちゃうみたいな、うん、感じてないことまで書いちゃうと
そうですね、感じているところを、まあ、それだけまあ書くっていう感じで、なんかこれも建物とかもあっちの建物もなんか本当はあの建物の隣にいっぱい建物あるんだけど、あそうですね、油絵の、うん、ちょっと移動しちゃったんだけど、それもまあその自分のピックアップしたものだけをまあ書くっていう、うん、まあ、ちょっと省エネみたいな感じも、まあ、省エネね、その言い方の一つとしてあります、うん、省エネ大事ですよね、こう作っていくときに、なんか省エネ、そうですね、一番書きたいとこだけを書くみたいな、はい、これもそのタイトルが散歩っていうもので、あの散歩してる風景をまあ書いてるんだけど、これもまあ省エネをすごいしてるっていう感じで、もともとは、まあ、うちの近くの山というか、でも本当は住宅街とかのある山なんだけれども、なんかもう氷の山みたいになっちゃってるけど、白いところが山なんだ、そここが山で、あそうだったんだ、そうだと思ってた私もそう思った、あ空だったんだへえ、これが山で、でここがまあちょっと明かり、その夜の街の明かりみたいなイメージなんだけども、うーん、そのそれをまあちょっとできるだけこう簡略化して書いてるっていうか、ね、これがまあ通路というか、うん、こっちが車道みたいな、そうですね、車道歩道みたいな、これがでももともとはここはそのここにまた建物があって、ここに建物があって、ここが道みたいな、でこう行くとここまたちょっと曲がっていけるみたいな、でもなんかここがもうなくなってて、あのここ建物もなくなってて、ここのなんか塀だけ残ってるみたいな感じですね。この細い線はさ、どうやって描くの、はい、細い線は筆、これポスカポスカ、ポスカ、あの水性マーカーのなんかね、あの顔料水性マーカーのやつですね、マジックというかペンタイプのやつ、そうペンタイプだけど油性じゃないそんなどうでもいいんだけど、そうこれはアクリルなので、うん、あそうなんだ、アクリルだからちょっとそうですね、水性でもいいかな、うんうんうん、これマスキング、そうそれマスキングですね、うん、上もそうですか、上はどうだったかな、でも上のマスキング、そうマスキングですね、このなんかにね、この形なんの、それはあのもともとこういう形でその上だけマスキングしてて、ここはここはマスキングしてて、ほうほう、で下はもう絵の具塗りっぱなし、ほうほうほう、そのナイフでべちゃべちゃって塗って、その時の形がそのまま残ってるっていうか、ね、マスキング何もしてないだったので、あのもうどっちが字なん字はこっち、あ黒黒のこれか、この辺、こっちが字なのかな、 この白と緑のかん、なんかあ緑は後から書いてるんだよね、そのまず黒字でやって、どっちが上だか、こっちの黒とこっちの黒とこっちの黒は違うんだけど、こっちの黒だと思うんですけど、それをまず敷いて、で白い絵の具で塗って、ははは、うん、でそれ乾いてからこの緑の部分は描いてるっていう感じですね。この筆なんか垂らしてるみたいな。垂らしてる感じなんだけど、まあ、ここはちょっと描いてる。あのなすごい謎。へえ。ここはちょっとこっちに入らないように。やってるっていう感じだね。なんか私戸塚君にこれを聞いていいかずっと迷いながら今50分経ってんだけどあの結構手震えるじゃん戸塚君、はい、それってでもこれを見ると全然震えないではみ出さずに書くか、ごめんそれってその手のこう揺れみたいなのって、あと直線も綺麗な線を引くじゃないですか、その手の揺れを自分で止めたりとかできるんですか、コントロールできたりする、でもそれは私が見てる時に揺れてるだけで一人の時は揺れてないかもしれないからなんかこう分かんないんだけど、その線に自分の絵の線にこうそういう癖みたいなのをどれだけこう使っていけてるのかみたいな、使ったり使わなかったりするのってどうしてんだろうみたいのは
でもこれも揺れているからこうなってる、えー、でも綺麗、うん、すごい綺麗でね、すごい綺麗、これはでも何回かやり直したんですよ。ああ塗っては絵の具でこのマットで塗って線引いて消してまた塗ってっていい線が出るまで、へえ、こことかはもともとこの色だったんですけど、なんかちょっともう色って分かんないんですけど、うん、ここがちょっと薄い黄色になってて、あ、でこっちの線で引いてなんか成功してからちょっとなぞってるみたいな感じがありますね。そうなんだ。2回ぐらい3回ぐらいになるな、でも同じじゃ線を何回も引けたっていう、ここもなんか何回かに分けて引いたりして、綺麗な姫がわからない、一発ではやるとちょっとあのダメなので、やっぱすごい集中して、うん、この線引くぞみたいな。でも最初の線はそのやっぱり速い速度で引くから揺れも大まかになるからこういう感じになるね、うん、これは例えばピーって風には引けないですね、うん、速く引けば揺れもこうあれじゃないですか、うんうんうん、ちょっとこう揺れてもこうなんか大きな揺れの感じになるだけで、うんうんうん、そうですね、だから揺れてるけど、まあでもなんか場所によって多分なんか先端なんとか症とか多分なんかそういうなんか病気なんか分かんないけど、その揺れる時と意外と揺れてないなみたいな時があるかもしれないですけど、あ、そうなんだ、それは結構自分では分かんない、うん、多分なんか動かしていればそんなに揺れないのかもしれないですね。ああ、こういうふうにこう動いていればいいんだけども、ゆっくりこうやる時にこう超揺れるみたいな、なるほど、でそれになんか気づいてる時と気づいてない時があってみたいな感じなのかもしれない。その揺れが嫌だなっていう時はあるんですか、書いててやっぱ揺れが影響してしまうみたいな。あ、もうとってもあ、そうなんだ。なんかそれがすごい持ち味になっているなって思うよね、ドローイングとか、まあ、そうですね、あんまり、うん、こう考えないようにして、なんか揺れることはね、マイナスと捉えるともうちょっと永遠とできないので、すごいあのペシャッとのやつとかもすごい綺麗だよね、線がすごい綺麗、ベシャッと、ね、これはなんかいけるかもって思ってちょっとできたかもみたいな感じがあったかもしれない、まあ、でもこれもそのね、あの結構そんなにいい紙に書いてないって言い方だけどその高級画用紙とかではないので、うん、割とこう気持ちがいい感じで書けましたね。じゃあ最後の1点をお願いします。はい、じゃあそうですね、これはあの「むきかけのりんご」っていうタイトルの作品で、あのりんごをもともと描いてたんですけど、56年ぐらい前に、なんかりんごのここにもうちょっと普通のりんごがもうちょっと描いてあった作品だったんですけど、なんかその時すごく評判が悪くて誰からの？あのギャラリーというか、なんか何、まあ、評判悪いというか評判が全くその感想がないというか、全然こうなんかスルーみたいな感じ、それでその後ちょっとやっぱりこの絵良くないなって思っていて、でその後ちょっと今回の展示を機にちょっと描き直したっていう感じですね。まあでもこれもまあそうですね、あの 自画像のような、まあ、イメージというか、まあそのここがまあその体みたいになっていて、でまあここがリンゴの部分で、リンゴがまあ自分のような感じになってて、まあここが手みたいな、なんかそんな感じに最終的にはなったっていう感じですね。確かに言われたらこれが種だったのかもしれないっていう感じの、そうですね、これね種だけど、まあ芽みたいな感じになってるし、でもちょっとなんか恥ずかしいみたいな、前髪でこう恥ずかしいみたいな感じでこう顔を隠しているような感じっていうか、うん、そう確かに髪の毛っぽいですよね、うん、まあ、結構チャラい前髪してるそうですね、そうちょっとあの複雑ななんていうか、前の作品からちょっと変えてできたものなので、結構なんか、なんですかね、その改造したみたいな感じのやつなので、結構なんか複雑な出来方をしたんだけど、まあでも一応こう落ち着いたなっていう感じで思ってます、はい、
なんかさ、そのリンゴと人間でしょ、植物と動物とかさ、動物と機械とかさ、そういう合成人間とか合成怪人みたいなものが結構多いなと思うんですが、です、ね、仕上がりとして、うん、それもなんかその書いてる途中の連想がそういうふうに膨らんできた、書いたものを見てまた書き足していくとそうなるっていうような感じなの。そうですね、うん、書き足していく感じで、まあ、あるいは塗りつぶしていくっていうか、そうですね、まあ、あとはそのなんていうか、この例えばキャラクターというか、なんかその存在が人っぽいような例えば存在があったときに、まあ、その存在自体がその例えばなんかこの先で言うと悪の象徴とか善の象徴とか、まあ、あったとしても、その悪の象徴の中にもいろんなその要素が、はあ、なんか悪の要素の中でもなんかどういう悪の要素が何十パーセント何十パーセントあるかみたいなっていうことには、うん、よく見るとなってくると思うんだけども、うん、まあ、そういうことにしてはキメラみたいな感じのその表現に、まあ、なったりするみたいな、まあ、そうすると、まあ自然と割とこう魚の中になんか何かがいたりみたいな、魚と柿がくっついたりみたいな、なんかまあそういう感じにも、まあ割と なるかなという感じで、ね、それはでもそういう絵が描きたいと思ってるんじゃなくて、なんかこう対立する意見みたいなものがだんだんこう溶け合っていくっていうか、で結論になんかなっていくみたいな感じなのかな、ね、なのかなっていうか、別にそのなんていうの、人間的な結論を得るために書いてるとは別に言わないし思わないんだけど、なんかちょっとこう絵を見てると最終的になんか最初ぎょっとして、で見てるとなんかちょっと救われてくるっていうか、あっていう感じが個人的な感情としてはあるんだけど、なんかそういうのもその作品作るプロセスとなんか関係がありそうだなって今聞いててこじつけてみました。そうですね、なんか分かり合えないはずのものがちょっと、あ、そうですね、なんていうの、あんまり結論を急がずに育てていくみたいな、うん、そうですね、うん、そういう感じで、まあ、ある程度多分なんかハッピーじゃないけど、なんかそのハッピー感はある、すごく色味とかね、安定するというか、なんか安定するしっくりくるみたいな、まあ、そういうそのまあなんかそういうのがある程度ちょっと出ると、うん、まあ、次に行きやすいかなっていう感じ、うん、ただまあドローイングの方は、まあ、その書きっぱなしみたいな感じの中で、まあ、ある程度それをやろうとする感じで、まあ、こっちの方はなんか結構もっと時間をかけられるっていう感じですかね、うん、なんかね、なんていうの、絵の前に最初に立つとすごいぶつかってる感じがするんだけど、話を聞いたりとか、あとは絵の前で過ごす時間がだんだん長くなってくると、こうちょっとずつ、ま、なんていうのかな、あ、これでいいんだみたいな、なんかこう、うん、感じがしてくるのが不思議だなと。不安な気持ちから書き始めることが多いんですか？結構ちょっとやっぱパッと見なんか、そう、不安な距離に見ててパッと見はなるんですけど、これなんかちょっと物騒とかね、そういう、なんかね、そうですね、やっぱりその不安な気持ちはあるかもしれないですね。ただなんかその大体はその不安な気持ちになった後にしばらくやっぱその後も時間が経ってるんですよね。不安な気持ちになりたての時には書けないので、うん、その時にあれは何だったんだろうということで、うん、でまあ、落ち着いた時に書き出してみるっていう感じですよね。そうするとある程度分かることとかがちょっと出てくるので、まあ、なんか冷静になるためにまあやっているというか、うん、ただ書いている時は意外と落ち着いている、うん、なんかすごくこの涙を流しながら書いてるみたいなことがない。そういう時もある？書いているうちに泣けてきちゃうとかそういうこともある？それ
今まではなかったかもしれないですね、うん、まあちょっと感情出ると、まあ、あれはちょっと入ってるかもしれないけど、あ、そうなんだ。あ、ちょっとあのね、これ回想人が回想人の方、あ、回想人ね、あ、そうですか。あ、まあ、あとはその回想人みたいな感じでうまくいくことはなかなかなくて、その感情と同化した状態で書くとうまくいかないことがほとんどなので。え、じゃあこのうおーとかもその時の感情じゃなくてなんですね。なんかこの結構勢いっぽい、勢いはあるけど、なんかギャグっていうか何ですかね、そんなにこうもうあの人に 100% 感情移入してるって感じじゃなくてなんか、ああこういうことがあるのかなぐらいな。でそれをまあなんかちょっとこうラフな気持ちでファッて書いちゃったみたいな、まあ、衝動はあるけど感情はそこまではない。じゃあそのメモみたいな、当時は、当時というかうおーって感じた時もある。これはだからその新幹線の気持ちってどんな感じだろうなみたいな、なんかそういうこのなんていうか、割とね新幹線とかにはどう頑張っても感情移入できないのであのそんこれぐらい感情にしてもまあなんか大したことはないというかそうですね、うおーとかだし、うん、そんなに、まあ、まあ、見た感じみたいな、うん、そうですね。ドローイングとかでよく感じるんだけどさ、その見てるとあのね、うん、まあじゃあ仮にこれとかだったらセーラームーンとか、これね、はい、セーラームーンとか、まあ、さっきもドラクエとかっていう言葉は出てきたと思うんだけど、はい、あとさ、なんかこう元なんていうのかな、その元々絵だったものとか、はい、まあアニメのキャラクターとか漫画のキャラクターっぽいものとか、はい、ああいうものがなんかこうそれ、うん、それとなくっていうか、こうなんていうの、思い出される、こう見てると、ちっちゃい自分が例えば小学校3年生で B 語の落書き帳に書き写してた絵みたいなもの、うん、なんていうの、そのもの自体が本当は欲しかったんだけど手に入らないから絵として描いてるみたいな、うん、そういう時の記憶が呼び覚まされるものがいっぱい出てくるんだけど、あ、なんかファミコンとか、うん、あの90年代の頭のあの感じみたいなで、なんかちょっとノスタルジーっぽくもあるし、うん、でもなんかこうよく見てよ、なんだろう、ノスタルジーっぽい要素がこういっぱい入ってんだけど、なんだこう、あ、でもこれ今描いたものなんだみたいな。でさ、そのなんていうのかな、普通さ二次創作とかさ、ああいう同人誌とかだったらそのキャラクター自体になんつうので楽するためにそうしてるっていうかさ、オリジナルのあれを描くよりは楽だから楽、まあ楽だからって言ったら、まあ、そのキャラクターに対する愛情があってとかいろんな人がいると思うんだけどさ、そのそういうのとは違うと思うわけ。なんかこう、まあ、そうです。だからまあそのなんていうか、その80年代そのものをテーマにその入れているっていう感じではないってことですよね。そういうものが書かれているんだけれども、それをこの80年代かける何かですよみたいなっていうことをこう表立って言ってるような感じには見えないっていうか、そういう姿勢には見えないってことですよね。うんうんうん、絵を描くとしたらというか、絵を成り立たせるとしたらこういう要素が必要っていう時に、私にとって形はこういうものみたいな、意味じゃなくて形として捉え直してるっていうか、うん、このもともと何かの怪獣だったものとか、うん、そうですね、ちょっと難しくなってきちゃったんだけど自分でも言ってて難しくなってきちゃったんだけどでもそうですね、多分そのもともと多分そのそういう意図的にやってることじゃなくて、そのもともと私の中でそのなんか感情表現というか、その感情の象徴みたいなものを表現するときに、その意図的じゃなくそういう90年代っぽいものとか80年代っぽいものの要素が、まあ、使われているっていうことが多分ちょっとこう不思議なというか、ちょっとこの
誤読っていうかね、ちょっとこう私の本来の思ってる意図とは違う風な感じのメッセージがすごい入ってくるっていうことだとは思うのかなっていうふうに今聞いて思いました。じゃあまあはっきりと何かこうこう仕掛けてやろうみたいなのがあって選んでるわけじゃなくて、ないですね。まあ、こことかはまあ ちょっとそのね、この、うん、これとかこれはすごい、あのね、あれがパーマン、パーマンがね、だいぶパーマンだなって思いながら自分書いてましたけど、えでも別にパーマンを書こうって思っては、ここはでもちょっと書きながら、あこれなんかパーマンみたいなやつ書きたいっていうようなふうにちょっとなりましたね。なんかここはちょっとその入ってるというか意識が入ってるけど、基本はほとんど入ってないですね。じゃあってことは、じゃあ絵を見てる人に対しては、はい、あのこの出てきたものとこれは何だろうかみたいなルーツ探しは別に してほしくないっていうかさ、なんていうの、そういう見てる人とのやり取りで書いてるんじゃなくて、あくまで自分の中でやってるってこと。そうですね、うん、そうですね。自分がまあなんか可愛い感じでね描けたらみたいな、なんかその場所によって かっこいいとかいろいろ分かんないですけども、なんかそういうこの場所によってこういう描き方でまあ、まあ、でもそういうこともあんまり考えてないかもしれない。そういうあの 先ほど言ったその感情の象徴みたいな、それを書くためにまあ書いている。でそれであと手癖っていうのがやっぱりね出てくるから、まあ、手癖によってそれがこう後からついてくるみたいな感じな気がしますね。手癖がまあその変わってくるともっと見え方も変わってくるかもしれないですね。まあ、手癖があるって時点で無意識が結構あるってことですよね。パロディ問題っていうか、オマージュ問題に関しては見てる方はアパーマンだとか、なんか楽しいっていうか見てて、うん、なんか懐かしい気持ちにもなるし、うん、なんか愛着も湧ける。そうですね、なんかいいですよ、うん、入ってた方がなんか、うん、あ見たいってなりますもん。あセーラームーンかなみたいな。そうですね、ちょっとねこの前髪はみたいな、うんうん、まあ多分でもね、そうですね、はい、じゃあありがとうございました。ちょっと、はい、じゃあありがとうございました。じゃあこれで、じゃあ2人のあの歩き回る窓の展示のトークを終了させていただきます、はい、長く聞いていただいてありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。はい、ありがとうございます。小展示室です。質問してもらえるしてくれる人が変わりました。山口さんと松田くんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小展示室はこのひな壇の上に作品が載っています、おひな様の七段飾りのひな壇を実家から送ってもらいました、下半分が百瀬で上半分が戸塚くんです。じゃあ戸塚くんの作品から説明を。私の方の作品はこちらのなんかキューブ状みたいなあの作品がこう4個並んでると思うんですけれども、これはまあそのもともとは本当メモパッドみたいな、ああいうなんかスクエアサイズの小さいメモパッドみたいなのが家にありまして、でそれをこう書いてはめくって書いてはめくってっていうのを、まあ、ちょっとやっていて、でそれを、まあ、ちょっとその飾り方っていうことをちょっといろいろ考えて、あの望む感じで見えるっていうことを探していたら、まあ、こういうキューブ状のものにこうマグネットで貼り付けてるんですけど、こういう形にするとなんていうかちょっとこう物感が出ていいかなって思ってちょっと今回作ってみました。実験的なものですね。であとは靴下、靴下はちょっとそのなんとなくちょっとこう作ってみたかったっていうところもあるんですけども、まあ、一応なんか波形っていうタイトルにしてあって、なんか 波みたいな、感情の波みたいなやつですね。なんかそれをこう模様にしているみたいな、こうで多分こういろいろ作るとしたら
なんかその生産形態上そのあんまりたくさん作れないみたいなので、なんかいっぱい作っていろんなその波型というか、そういうふうになんか足元に感情の波があるみたいな、なんかそんなふうな感じで作ってますね、はい。確かに何かでも感情って足には来なそうなイメージだけど、それを感情を吐くっていう発想はなかったですね。そうですね、まあ書いてからちょっとそんな感じがいいかなっていうのもありますけど、何かそういうのが反映されてたら面白いなって思って、足にね足を見れば分かるみたいな、まあ、分かんないけど足を見れば分かんないと思うけど。あれなの、こう普段の戸塚くんの何つだろうな、一日の感情の波とか、まあ、1年間通してこんなにアップダウンしてる、なんか、ね、こういう、そうですね、自分の感情の波、まあ、なんだろうと思うんですけど、そうですね、なんか急にやばい時って来るからなんかそういう感じで、なんつうんだろう、こうなだらかじゃなく、なんかここのカクンのところで何かあったりとか、あ、そうですね、ここのここでここのこの部分に何かこう出来事があってたりする、ね、ここの部分、まあ、ある、まあ、なんかあるってことなんでしょうね、まあ、でもちょっとそれはあのいつもこうってわけじゃないと思うんですけど、ちょっと簡略化してこう模様としてね、あ、なるほど、なんかちょっとこうロボットみたいなね、あのロボットの感情起伏ってこういう感じみたいなねイメージがあるんですけど、なんかこうルンルンっていう時と急にこうテンションが下がってみたいな、いいことがあると急にテンション上がるみたい なんかそういうのを、まあちょっと簡単にある、まあ心電図みたいなね、あのそういう種類の形がベースになってると思うんですけど、ちょっとこの靴下は販売、そうですね、ちょっと今どうですか、あのありがとうございます、欲しいです、ありがとうございます、なんか今ちょっと生産がね、あの緊急事態宣言でちょっと停止になっちゃってるんですけれども、またちょっとオンラインショップをねこれからねあのやろうと思っていて、うん、それちょっと再開したところでちょっと作ろうと思っていますので、また興味その時までこうね、なんていうかテンションが残っていたらぜひ買います。今日のセーターとか今日の靴下もグレーですが、グレーに対する思い出があるわけですそうですね、グレーはでも大体グレーになっちゃいますね結構、うん、あのグレーってすごい、本当は白が、ね、いいんですけど、うん、その白は汚れやすいので実用的だ、あの割とこうでもグレーってすごい使いやすいと思います。そうですね、明るい、何でも、うんうん、そうですね、明るいグレーっていうのが割と、今日の靴下もしかして、あ、違います、違ったんや、これしかまだ、ね、ないんですよ、あ、一回履いたんだよね、一回履いちゃって、そうですね、もう履いてなんでもう生産販売はできないんで私の足が入ってるんで一回逆に尊いかもしれないここだけグレーはないんですね。そうですね、ここだけ、あのちょっとそれは後ろに2枚目が貼ってあって、あの、あ、そうなんだ、そうですね、ちょっとそれで少しそれに合わせて、あの変えてみてます。なるほど、うん、なんかちょっとバランス的に、バランスだ、なんかこのあっちの長方形のドローイングとこの正方形のドローイングって、その正方形のドローイング描くときとなんか感じって違うんですか、長方形のこの枠の形っていうのかな。そうですね、でもそんなにはまあ、意識としては変わらないというか、あ、まあ、ちょっとこれをやった時に、まあ、ちょっとものによってはなんかすごい長文を書いて、なんかそのタイトルの代わりみたいな感じでなんか3行ぐらいの文章を書いて、でそれを絵にしたみたいな、まあ、ちょっとその普段だと絵を書いてからタイトルを決めたりするんですけども、うん、文章を書いてからその絵を書くっていう方をちょっと上の2枚とかちょっとそんな感じでやってて、まあ、少しその、まあ、でも長方形のイラストでそれをやることもできると思うんですけど、文字情報ベースでちょっと絵が情報少なめみたいな感じだから、ちょっとちっちゃい絵にちょうど合ってるので、そういう感じでも。この端っていうのはもともとどんな
エピソードがあったこれはこっちは何ですか、うん、これはもともと恥っていうのをなんか確かなんか恥を恥を書いたっていうような、まあ、タイミングで確か書いたあ気持ちを消化したような作品この時はまあそうですね絵の方メインですねああ文章はそんななかったけど、うんうん、なんかこの時はそのフォントをその既存のフォントにやってみるっていうその手書きのフォントではなくて、うんうん、あのなんか明朝体とか、うんうんうん、なんかそういう既存のフォントを入れてみるとどうなるんだろうっていうような、まあ、実験っていうかこれ無地ってこれはもうあ既存のやつ既存のやつですね無地はなんか印刷したものが貼ってあって、で端の方は一応もともとあったフォントをこうなぞってるみたいな感じですね、なんかすごい宇宙みたいなこう広がりがありますね端に一応なんかその灯台みたいなのが右下にあって、ええ、でその渦巻き模様みたいな感じでこう端に向かっていくみたいな、なんかブラックホールの中心にこう端があるみたいな感じですね。そういうイメージで。すごい。あでもなんか端大きいね。偉大ですね端。でかい端です。ブラックホールに。そうだまあ、こっちもちょっとメモ帳のねあのサイズのものをちょっとだけ大きくしてなんか折り紙とかなんかそういうのをちょっと付け足したりしてありがとうございます。 そうですね、それであの作っているものですね。まあこれもまあ元々のドローイングよりさらにちょっと省エネモードというかちょっと少しの力でこう完結して描けるものっていうようなまあちっちゃいカプセルみたいな、まあ、そういうイメージですね。あ、カプセルいいですね。そうですね、そういう、まあ、この時はこの時でちょっと楽しい感じもあったけど、まあ、結構体力的に結構なんかその生活とのバランスが対策とかちょっと書きづらいっていう時に、うんまあ、こういうものを作るのもまあいいかなっていう感じですね。あなんか戸塚さんの作品でこういうなんか幾何学的な模様のドローイングとか結構あの人物がとか植物が出てくることが多いので珍しいなと思ったんですけど、あ幾何学的なものが出てくるのが珍しいという、うん、幾何学的っていうかなんかこう象形文字みたいなそんなの想像したんですけど、あどんな風に思って書いたんですか。そうですね、あのでもこれもそうですね、なんか結構その結構いろんなその象徴みたいなそのなんですかね、その普段描いてるドローイングとかでもなんかキャラクターみたいなものがいろいろ出てくるんですけれども、うんうんうんまあ、それをもっともっとその簡略化していくとあれになるみたいな感じですね。なるほど。あとは描く気力とかそのやる気の問題とかあ、まあ、そういうそのキャラクターを顔とか描くまでもないみたいな、うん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 まあ、そういう感じだというと模様でいいじゃないかというような感じでよりこうデフォルメしていくとあれになるみたいな、うんうん、じゃ あ, あの一番疲れた時に書いたような感じにもなるんですか、うんまあ、割とそうですね、力は使ってない で,、ね、でもそういう時でも書くんですね。そうですね、うん、まあまあ真ん中のなんか紫のやつはなんか USB メモリーと SD カードを書いていて、あ本当だ、そうですね、もうこの時は結構もうだいぶね力を使わずに書いているっていう状態です、はい、あれあの絵なんだけど、はい、これがあるよっていう、そうですね、こちらがあの変なの映っちゃうかもしれない、あっちだと、あそうですね、そちらがその現代美術用語っていうのをあの文字を書くっていうシリーズで作った冊子になってまして、で表紙がそうですね、あ表紙はすみません、あのダダイズムっていうあのよく言う現代美術の用語なんですけれども、それを文字をベースに書いてるっていう作品ですね。であのそういったテーマであの12ページの冊子で作っているのますので、まあ、そちらもあのもし会場にお越しの際とか、あとちょっとオンラインショップでも一応出そうと思っているので、よかったら見ていただけたらと思います。そうですね、フルクサスのフルスとかですよね。
そうですね、全部まあそのダジャレ、まあそういうダジャレとか、まあアンとかそういう、そうですね、ビールはありますね、はい。そんな感じですね、はいはい、ありがとうございます。面白い。これあれですよね、あのオンラインショップのところの解説に慣れない現代美術用語を親しみやすくみたいなふうに書いて、より、はい、よりこう距離をなんていうか、なんていうかこう次元が変わったみたいな感じの、そうですね、ものになってますね。あくまで私にとってっていうだけってことですね。他の人は別にさらに遠くなるだけかもしれないですけど、まあ、でもすごいちょっとそういう色とかもねカラフルについていますので、そうです。内容とは関係ないです。ありがとうございました。じゃあもう瀬さんの、はい、これがあちらにあったその砂にカエルの映像が入っているんですよね。あ、そうですそうです。あのそのメモリの中に USB メモリの中にさっきの大展示室で あったアニメーションのデータが入ってて、入ってます。でこのオブジェ自体がさっき言ってた最後にわーっと包まれていく砂の、やっぱりそうなんですね。砂、あ、なんで私持たなくてもいいんだよね。砂の男、砂男、砂人間。なるほど。メモリを抱えています。そうなんですね。そうなんです。いやちょっとこれはやばいっていう。大丈夫。そう、いや、そうですね、その砂、あの強い砂男がここに現実にいるっていうことなんですね。そうですね、割とちっちゃいっていうね。心の中にいるよっていう。なんかねビーズのなんかこの、そうそうそう、ビーズじゃない、なんか塗ってあるんですよ ね。そう、これなんかガラスビーズメディウムというのがあって、そのガラスビーズがメディウムの中に混ざり込んであるやつで、なんか下地を作る用のメディウムらしいんだけど、もともとはなんかそれをつけてちょっとこう砂感、透明な砂感を出せないかなと思って使ってみました。ちょっと変な触り心地になってると思うので、お手に取ってみてください。触っていいんですか？あ、いいよいいよ。ちょっと結構ペタッとしペタッとしてます。ペタッとす、まあ、そのメモリの中にはあのアニメーションの前編と、ちょっとまあ編集したので、編集してないなんか私の姿とかもこう書いてる姿とかも入れたバージョンのノーカット版も入って入れてみました。ああ、そうなんですね。と焼き物シリーズがあって、最近焼き物を始めていて、あの趣味でやってます。でちっちゃい頃焼き物教室に通ってたので、その経験もあったりして楽しんでいるという感じなんだけど、あのやっぱり釉薬が難しいなっていうのと、釉薬の色の出方が読めないので、うん、あのコントロールができないっていうの面白さがあるのと、あと縮みが結構あって、作った時の大きさとかなり小さく出来上がるっていうのが結構なんかこう面白いなみたいな、その自分が作ったんじゃないみたいなものが出てくるみたいな、うん、楽しんでやってますね。でこう作ったモチーフのテーマ的には、今そのレリーフの上に絵を描いたりとかっていうのから、趣味でちっちゃい手を作ってみたりとか、あの三人感情みたいな魔女みたいのを作ってみたりとかしていますね。この手のポーズはやっぱりそういうやっぱり 仏像というか、なんか、ね、お釈迦様みたいなこう、あ、ね、うんうん、そんな感じですけどね。特にあのなんかね、手の指先で手のひらを作るから、ああ、すごいなんか触ってるんだけど何を触ってるのかわからなくなってる感じ、こう手の中にちっちゃい手があって、そうそう、それをみよみよ触りながら形を、あの特にお釈迦様という話あのことでもなく作っているんだけど、うんうんうん、まあ、モチーフは多分自分の手をモデルにしていると思う。
なんかこれとかなんか特になんかこの、ね、お釈迦さんっぽいね。なんかそのなんかねお釈迦さんの優美な感じで。あ、モナリザね。モナリザの感じもある。あ、モナリザね。なんか少女漫画の手を すごい描きたくて、うんうん、少女漫画の手すごい上手だなって思ってたよ。なんかああいう手を作りたいんだけど、なんか作れないなと思ってよく手の練習を描く練習をするんですけど、うんうん、それをなんかこう形にして、多分こういう形のなんていうか型みたいな手の置き方の型みたいなのがあるんじゃないかな。うんうん、お皿の 、うんうん、手と手をこう取り合ってる、うんうん、か、まあその一人の人の両手なのかもしれないけど、うんうんうん、この凹凸の本来だったらこう白い手の方がこうボコッとして作りがちなところを影の部分が浮いてて白い手がこう張り付いてるような感じがねすごく好きです。面白いですね、うん、それがいいな。ありがとうございます。すごくね現代史的な現代史的比喩というか暗喩を感じる なんか。つまりその恋愛でも何でも恋愛その上にこう捕まえようとしている人または寄り添って手を乗っけている白い手の方、うんうん、陰と陽で言えば陽の手が陰の手にこう張り付いているというか、うん、結局はこう影というか、うんうん、白黒で言えば黒い方がこう浮き出ていて、うんうん、強いみたいなそういう暗喩、うんうん、を勝手にこう深読みしてしまった、うんうんうん、なんか百瀬さんの、うん、作品全般に僕その現代史のなんかこう比喩とか、うん、といわゆるその吉松豪造とか あそこら辺ぐらいからの あそこら辺スタートぐらいからあそうなんだめちゃくちゃな詩が出てくるじゃない。なんか、うん、これ何を言わんとしてるのかみたいな。そうね、ああいうなんかみたいな詩みたいな、ね、そういう空気を感じるんですよね。あ、へー、昔からね、そう、百瀬さん。あ、そうですか、うん、それはありがたい話ですね。うん、なんかそういうのってこう理論的に私はよくわからないんだけど、多分感覚的にそういう思想の感覚ってね感じているのかもしれないですね。案外あれ書いてる人もわかんないまま書いてたりもすると思うんですよ。豪造さんでもなったれてもわかんないまま書いちゃうみたいな。そうね、運ぶっていうととか、はい、なんだろうこの、うん、手を使って、うん、何かをこう持ってみたり支えてみたり、うん、じゃあこのお皿だってこの黒い手の方が黒とかいうか、うん、その青い手の方が白い手をこう支えてる、うん、このなんかこう手をこっちに向けて、うん、こうポイントもこうやって持つわけだから、うんうん、それはなんかこだわりがあるわけですか、それとも。ああ、いや特にないけど、これはひっくり返すとちゃんとこうゴツゴツとしてるんですか、うん、それとも置くためにぺったんこ、うん、ぺったんこになってる。あ、やっぱそうだよね。だからやっぱこっちに、そうだね、手のひらのいわゆるこの何だろう、占い師が手を見る時のこの手のひらの側に興味があるんですよね、うん、きっとね。そうだね、言われてみればこういう状態の方がなんか、でもこっちも作ったことあるな、そういえば。おばあちゃんが死んだ時の手を作った、こっち側は。あ、私それなんか死と生と死とか、うん、生と死かもしれない、ね、陰と陽とかなんかやっぱあるんだよな、きっと。なんかまあこれも休む、手の方は休むっていうタイトルにしたんだけど、こう生きた人がリラックスしたしてるみたいなイメージだね、うん、こっちはね。最後に言ってんだけど、これって、はい、あの箸置きとかっていうイメージではない。あ、いや箸置きかなって思ってたけど、別になんか作ってるうちにこれに箸を置きたくないって思って自分の分かりました。なんかちょっと触っちゃったみたいなね感じじゃん。分かりました。ちょっとなのでそれも面白いよね、箸置きかな。でもご自由に、あえてこれ箸置きにしたら面白いと思う。なんかこれね、もう一個、そう今日あのお店によってはいろいろこう、あ、そうだよね。今日は出してないんだけど、あのグラスを作ってて、ワイングラスを、そのワイングラスをちっちゃい手が持っているっていうワイングラスを作ってて、ちょっと釉薬が失敗したから出してないんだけど、
なんかそのシリーズもちょっと作ってみたいな、それでお酒を飲むとあごめんなさいみたいな、触っちゃってごめんなさいみたいな、あ面白い、先に触られてたのにこっちが後に来たみたいな感覚になって、なんかねちょっと気持ち悪い、ありがとうございました、ありがとうございました、終わりです、バイバーイ、ありがとうございました、ありがとうございます。